こんにちは。9月2日12時、月曜日のコマリンライブ開始です。よろしくお願いします。なんと9月になってしまいましたね。あっという間に9月となったのですが、おとついはみんなの部屋配信ということで土曜日の遅い時間に行ったのですが、来てくださった方やアーカイブを見てくれてる方、ありがとうございます。珍しく6時間喋り続ける配信となったわけですが、次の日にほっぺたの筋肉痛が大変なことになってたという感じで、喋り続けるとほっぺの筋肉が痛くなるんだということが分かった配信だったのでした。そして応募してくださった方もありがとうございました。今日からは普通の制作配信に戻ろうと思っているのですが、なんともう初めてぐらいかもしれない。本当に何も作るものが決まってないライブ初めてかもしれない。なんかね、やることがいっぱいあって、そっち一生懸命やってたら考えてる余裕がなくて、で、考えようって配信の直前に何作るか考えとってんけど、ほんまに決まらんかって、そのまま開始してしまったので、もし、こんなん作ってほしいよっていうのがあったらね、リクエストいただいたら、それも作れたらなと思っております。で、今、一回ね、さっきまでやってたから見せると、今週ぐらいに販売したいなと思ってて、今、販売予定で控えてるものたちがこんな感じでビャーっているんで、一回紹介したいねんけど、今んとこ予定してるんが、今ここに映ってるこれらがアウトレットなもんで、アウトレットは多分ゲリラ販売、急にいつか販売すると思うねんけど、こっちが普通の販売品が抽選しようかなって思ってる今回。今バーっていっぱいおるねんけど、抽選しようかなと今悩んでる感じですね。で、今のライブは、今から始まるライブは何作ろうかなって悩んでるわけなんだけど、ライブしてない時間、私最近ね、もうずーっと玉作ってて、今玉ブーム入ってて、こういう夕焼け色っぽい感じの玉を配信外では今作りまくってる。すごいハマってて。ただ玉ばっかやってもなーって感じなもんで、今日は配信では違うものを作りたいよね。宝の山って言ってもらって嬉しい。宝の山になってるかな？玉をね、増やしてる今やる気があるんで、やる気がある時じゃないとできないんでね。早速たくさんコメントもありがとうございます。定期便の猫付き実はちょっと検討してて今ここにあるねんけど、これもいいかな。で、私がやるときはここパッキリ分けるやり方でやりたいなって思ってるねんけど、作るときは。それでもありかもしんない。海塗りヘアクリップもいいな。この時期って難しくてね、なんやろうな。秋に差し掛かるやん。多分今、販売をされてる皆さんがすごい作るものが難しい時期じゃないかなって思う。今からこの時期から販売するのって秋物じゃないとダメなんだよね。だからちょっと色とかもくすませていったりして、秋っぽいカラーになっていくわけなんだけど、私は秋といったらいつも夕方っぽい色の作品とかね、暗い作品を作りがちなんだけど、今はこれのブームが来てるって感じ。先週作ったやつかな。そんな状態なんですが、待ってね、初コメさんがいらした気がする。初めてリアタイできましたって書いてくれてる。しかも泣いてる。ありがとうございます。嬉しい。初リアタイだ。楽しんでってくださいね。今読んでる感じ、定期便のやつ作ってほしい方多いかな。思い出しちゃった。ちなみにね、ごめん。私の定期便ね、今月じゃなかった。なんか当初8月26が私の定期便って言ってて、その後しばらくしてから9月26やったって言ってんけど、また社長と喋っとったら全然違っとって11月やった。全然社長と意思疎通取れてへん。だからだいぶ先でしたね、私の定期便は。そんな感じですので、もし私の回が来たら買おうって待機してくれてた方はね、もうちょっと後ですという感じで報告しました。で、ちょっと一回読ませていただきますね。ヘアクリップも人気。そう、べっこうも秋だよね、やっぱ。べっこうも秋に作るイメージ。こんにちは、初めてライブ見られて嬉しいですって。やったー、初ライブ。しかもコメントまでありがとうございます。嬉しい。
今から作るものから決めていくのでね、ぜひぜひよろしくお願いします。確かにハロウィンは実は今ぐらいから作り始めないときついよね。ハロウィン1週間前ぐらいになったらもう遅すぎるからね、ハンドメイド界隈では。販売するとしたらね。虎玉はキーホルダーになる予定。今んとここういう感じで。これはアウトレットやねんけど、アウトレットだけ先にゲリラ販売しようかなって感じ。この今手前のね、お皿に乗ってるやつが、アウトレットやらもう半世紀前に作ったワンちゃんとかね、これ。すんごい昔のライブで作った犬。これも今までオフ会で展示しとってんけど、そろそろいいかなって思って。で、作ったのがだいぶ前のものは基本的にアウトレットになるんでね。そのあたりはゲリラでポコッと出しちゃおうかなと思ってます。そうそう、11月やねんけどさ、多分11月26が渡しちゃうかな。でももう結構先と思わせて、あっという間だよね。日にちが経つのあっという間だから。お久しぶりに見れてるって方も多くて嬉しい。もしかしてみんなあれじゃない？夏休み、お子様が夏休みやった方は、今日ぐらいからやっと自分の時間が確保できるって状態かなって思うねんけど。ね、そういう方も結構いるかもしれないね。配置が難しい。愛。イニシャルの愛ってことか。それはよく聞いてもらえるな。そんな感じでね。どうしようかな。イニシャルの愛か。今ね、イニシャル、私が作りたいのは筆記体ちょっと作りたくて今目の前に出してあるねんけど。今、リクエストが結構目についた、この定期便の好き猫ちゃんと、海のヘアクリップと、イニシャル愛いってみる？でもイニシャル愛に何を入れるかっていう話やねんけど。3個ぐらいできるんちゃうかな、全部。単純なやつやで。あれ？愛がないぞ、この中に。愛のモールドが、なぜかいなくて J が2個いる。モールドが旅立ってる。愛さん。いた。愛はいる。でもこの愛ちょっとずるいよね、バランス簡単っていうか、まっすぐじゃないから。でも目の前にいたから一回出して、今ね、気分的には筆記体気分やで。この後、販売用アイテムも筆記体しばらくしようかな思って出してある状態ではあるという感じです。で、ぐるっと読ませていただいてます。10月のお誕生日記念はね、毎年出しとるねんけど、10月18に困りボトルが出るよね。絶対。私がデザインを考えてるボトル。今年も出る予定ですので、お楽しみに。毎回、1週間ぐらいで売り切れちゃうんやけど。去年は再販してくれたかな、確か売り切れちゃって。で、過去のやつ見せたかってんけど、過去のボトルもどっか行っちゃったって感じ。なんか前整頓した時間違えて捨てとる気がするねんな、自分のボトル。自分のボトルワンチャン捨ててるかもしれない。そんな感じですね。筆記体かわいいよね。実はね、イニシャルのこういう25個ついてるイニシャルのモールドいっぱいいろんな種類で取るねんけど、コマリンライブでは何回か人気投票やってて、毎回筆記体が1位なんだよね。やっぱちょっと大人っぽいから人気なのかなという感じですね。いやー、コマリンボトル狙ってくれて嬉しい。あれ ?1 個ぐらいあってほしいね。去年のはあるわ、とりあえず。去年のはこれやって、あの1個前はコマリアルファベットキットに入ってた黄色いやつやってんけど、それがどっか行っちゃったかもしれない。基本的に絶対花なんでね、コマリボトルシリーズは。私も花でも考えてありますので、よかったらご検討ください。10月18販売は確定だと思う。おっと、誕生日の方がいてるねー。私のゲフン。何回目の誕生日でしたってぼかしている。昨日おめでとうございます。コマリッコは全員永遠の28歳なんで、問題ありませんね。筆記体はね、私はクロッチショップでゲットしてんけど、どこでも売っとるよね。置いてるショップ多くないかな、これ。リアル店舗にはないねん。ネットショップじゃないと買えんねんけど、これ自体を置いてるショップはめちゃくちゃ多いと思う。
私はクロッチャショップで買ってるねんけど、いっぱいあった気がするから、普段よく使うお店とかチェックしてみたら置いてあるかもしんないよね。みんな一緒にお祝いしてくれてありがとうございます。そして休憩中の方もお疲れ様です。お仕事中の方も。という感じでリクエストがあったのを作りたいんですが、ウミネリクリップ作るとしたらさ、ヘアクリップ。待ってね、物が溢れてて置く場所がないやん。机の。ヘアクリップもいろいろあって難しいとこなんだけど、まずヘアクリップモールド的なやつを探したいよね。ヘアクリップと、イニシャルの I がデザイン考えるのむずいってやつすごい過去にも言われてる。他のイニシャルって何らかの動きっていうか形があるから考えやすいねんけど、I って難しいんだよね。それはすごい昔からよく言われる気がする。海のヘアクリップ作るとしたら何がいいやろ。ちなみにさ、私最近ね、ヘアクリップの金具をさ、変えようと思ってさ、たまにこのいっこさんとかも言われとんねんけど、まあこういうさ、多分、楽天で売ってるやつとかも全部そうやと思うねんけど、出所が一緒やと思うねんけど、私はシーンで買ったやつやってんけど、すぐ黒ずんでくるじゃん。このヘアクリップ金具。多分シーンと、あと楽天に置いてあるやつ全部同じ工場のやつかな思うんやけど、最近黒ずんでくるのが気になって、なんかいろいろみんなに聞いたところ、パーツクラブのやつが黒ずまん言うてるもんで、パーツクラブのやつを買おうと思ってるんやけど、先日パーツクラブで買おうって思ってさ、50個カートに入れて、で、決済したら、決済の最終ボタン押し忘れて失敗してまってんな。で、忘れてたって思ってパチッて押したらなんか時間切れみたいな感じで購入されてないことになっとって、やり直そうとしたら、その自分がカートに入れた50個が在庫から引かれちゃったみたいで、売り切れになっちゃったんだよね、パーツクラブのヘアクリップ。で、それが復活したらまた買おうって思いつつ忘れてるや。2日ぐらい経っちゃった。だからちょっとね、錆びるっていうか黒ずんでくる。後で出そうと思ってるアウトレットのやつがまさにそんな感じや。ちょっと待ってよ、どこ行った？こう見てもらうとわかんねんけど、ちょっと黒ずむねんな、時間経つと。配信じゃわからんか。こっちの方がわかるかな。なんかね、黒ずんでくるんだよね。で、それが気に入らんくてさ、黒ずまないやつに変えたいって思って。そしたら失敗したよね、決済に。変色するよね。錆びるってより変色するという感じかな。初めて配信に間に合いました。初コメですって。ありがとうございます。しかも配信前からスタンバイしてくれてた。今日の作品も楽しみですって。ありがとうございます。バチコリ作っていきますね。待機までしてくれてありがとうございます。2度目のライブ配信コメントです。よろしくお願いしますって方も嬉しい。これからもどしどし来てくださったら喜びますよ。時間が合うときね。ありがとうございます。パーツクラブとかキワ製作所さんってさ、やっぱ高いけどさ、質がいいよね。錆び止めコーティングをされてる方もおってんけど、ダメやったらしいで。そうだよね、黒ずみ悩むよね。私も。だから結局これもさ、作ってちょっと2、3ヶ月経っちゃってるねんけど、ヘアクリップがちょっと変色始まってるもんで、アウトレットになっちゃうんだよね。ほとんど触ってないはずなのに。だから今ヘアクリップの色が変わらないやつを求めてて、一回パーツクラブの買ってみようと思っとんねんけど、自分で完売させちゃって、在庫追加されてるかな。もう後でまた見てみようと思うけど、きっとこまりっこさんがビャーって買ってなくなってるかもしれない。ねえ、黒ずむのわかるよね。金具の相性悪いんかもしれんね。もうね、何しても無駄やで。拭いても。金属用の変色防止剤塗ってもダメって書いてる方もいたから。そうだよね。今チャット欄にもやってみてる方がいる。変色防止のやつ塗ってもダメやったらしい。パーツクラブ黒ずんだことないって、ほんまに
後で見てみようと思うねんけど、きっと先にこまりこさんが買ってるかもしんないけど、まあいいや、また買えたら作ろっかなって感じ。ヒートンの黒ずみはサージカルステンレスのヒートンにしたらいいよね。そんな高くないと思うよ。ヒートンやったら。それは大丈夫かな。そうそう、50個カートに入れて決済失敗して在庫ゼロになってた。そんな感じ。そうだね。資材代かかるよね。ちょっと品質上げてこうと思うと材料費の方が上がっていくよね。海のヘアクリップどれで作ろうね。どれがいいかな？結構あるけど。社長モールドがないな。これとか誰が作るねんな。一回だけピカチュウの尻尾とか言って変なやつ作って、それっきりやな、このモールド。あ、社長部分だけない。結構こう見ると色々持ってるね、私ヘアクリップ。何種類あるかなポンとか言って。いっぱいあるじゃん。そうだね、100均のやつはね、全部すぐ黒ずむよね。残念ながら。こんだけあった。ヘアクリップモールド。じゃかじゃかじゃーん。だから、劣化が怖いやつは、ただね、パーツクラブの中にも変色するものはあるんだよな、たまに。でも基本的に質がいいもの揃えてるなって思ってる。あ、今日サージカルステンレス買ってたな、大丈夫だ。黒ずまないよ。これで大丈夫だね。やっぱり変色防止剤塗ってみてダメやったって方も多いね。パーツクラブヒートンも黒ずまないんだって。まあ助かるね、情報を教えていただけるとね。一回買って変色するの待つの調べるのって大変だもんね。これも作りたくはあるという状態ですね。キーホルダー金具はなー。キーホルダー金具も私ね、探したいんやけど、ステンレスとかサージカルステンレスのキーホルダー金具はめちゃくちゃ種類が少ないのと、だいぶ高いんだよね。とにかく変色問題は販売する方とか、プレゼントしたい方にとっては悩む問題だよね。自分のやつだったら取り替えればええねんけど、キーホルダー金具のステンレスとかなかなかないねんな。でももしかしてパーツクラブのはそういう感じでさっきからね、みんなヘアクリップとかヒートン黒ずまんかったって言ってくれとるで、キーホルダー金具もパーツクラブで買うと黒ずまないかもしんないよね。サージカルステンレスとかステンレスって書いてなくても。そういうのを試してみるのもあり。結局金具ってね、値段に比例してるなって思うもんね、大体。金色のもの。金色のものは値段に比例してる感がある。そうそう、使わずに置いとくだけで黒くなるやつとかあるよね、たまに。ちなみに、どこにあるかな。あった。このね、シーインで買った、このチャームも気に入っとるねんけど、星の。これもね、すぐ黒ずむんだよね。触ってなくても。そういうののサージカルステンレスかステンレスとかもあってほしいねんけど、残念ながら現状、基礎金具しかあんまり出回ってないよね、ステンレス製は。楽天かヤフーショッピングか忘れたねんけど、全部ステンレスのもの置いてる店ってあるんだよね、たまに。アップフェルさんと、ピンクゴールドさんってとこが結構ステンレス系をたくさん取り揃えてるイメージやねんけど。ステンレス以外やと K16 とか K18 って書いてあるやつが変色しにくい気がするんやけど、急に高くなるよね。2年以上前にシーインで買ったヘアクリップで使ってなくても変色してるものとしてないものがありましただって。やっぱあれか、中国ってロットによって変わるねんな、質が全く。たまに丸々仕入れたものが丸々全部ダメな時があるみたいな社長から聞いたことあるねんけど、ロットによって品質変わってるっぽいよね。ということで作っていこうと思うのですが、まあ海やったら金具丸々スケスケになんないから三角でいこうかな。今話してた黒ずんでいく三角で。そもそも今日のプレゼントになるかもしれない。
三角に合わすってなると結構限られてくるねんけど。あ、この形可愛かった気するから、これにしようかな。これ。ね、そんな感じでやっていこうかなと思います。ここの〇〇ちゃんにしようかなという感じです。多分ライブでやってないね、このモールド。サンプル作るために手に入れてたやつのはずやから。で、うさぎちゃんと、愛がどっか行っちゃったね。愛は何を入れるって感じだよね。お花とか入れるとバランスの取り方が見やすいかな。でもこの愛じゃないよね、きっと作ってほしいの。まっすぐの棒の愛だよね。待ってね。私の資材が出てこれば。普通の、この愛ちょっとずるいもんね。おしゃれにされちゃってて。普通の愛でいくか、じゃあ。みんな、変色防止剤塗ったり頑張ってるのに失敗してて悲しいね。それ買うのにもお金かかるのに。変色防止剤はいまいち効果がないっぽい気がする。この愛の方がいいか。バランス取り方見たかったらね。この愛を作ろう。なんならこっちも作ろう。そんな感じでいこうかと思います。そう、ずるい愛。ずるい愛と難しい愛にしておこうか。ね、3個作るね。でも一気に同時進行していいかな、3個。結構だべっちゃったんでね。お子さんが愛って方とか自分が愛って方も結構いてる。でまずは、こう、ほこりを取らなきゃね、久しぶりのモールドたちは。ぺっちゃんぺっちゃんと。ちなみに今日作る作品の量が少ないからさ、あんまり色作んなくていいじゃん。そういう時ね、私結構横着してモールドの中に色作ったりするで。そのやり方でいこうかな、今日。朝食パレット使うのだるいんで、そのやり方でいってみようかなと思います。骨ワンちゃんの加える骨。見えんこともないよね。丸まじないもただの棒だよね。ただの棒って悲しい。どうしよう。私が愛作ってもただの棒やで言っとくけど、大丈夫かな。なんかすごい、イニシャルの愛に、ちゃんとしたイニシャルの愛ができると思ってくれてる方もいてるけど、私の愛も棒やでだいぶ。で、ここ使うでしょ。ここじゃないか。もっとこっちか。ヒートン穴と見た。違うか。こっちか。開けまくっていくボコスカに。この辺かな、上。真ん中の上を開けたい。ボコスカに穴を開けていく。これはもう上下とかないよね。もはや。ほんで、表上にしてやるといいかもしんないね。愛って多分、反転モールドでも晴天モールドでも一緒やんな。液体は多分、晴天モールドしか出回ってないと思うねんけど。表上にしたらデザイン見やすいからね。上にデザインが来る作り方しようと思うねんけど。こんな感じで始まっていくよね。ということで作ろうと思うんだけど、まず、もうめんどくさいんで、中に作る。今日ちょっとしか作る作品少ないときはね、しっかり混ぜなきゃいけないねんけどな。こう、一回分けるね、ここは。こう分けて、待っていいか。ほこりが見える。ほこりが見えるね。今流したじゃん。みんな棒って言ってる。棒すぎて上下すらないよな。で、ここにまず、ここは、雑すぎる。スプーン出すのめんどい思ったら雑すぎた。汚な。
ザーッと食いって全部飛び散ってた。汚すぎる。まあとりあえず星の砂あたりを流しとこうって思ったら全部飛び散っていったわ。でこれをまあとりあえず集まってもらって、こっちの方にこういう汚いやつ、これうざいから捨てる。こういうのとかね、たまに黒色っぽいやつ混じっとんねんけど、こういうのすんごい失敗の原因ってか邪魔するんで、デザインの強い石は捨てる。強い石たちは邪魔でしかない。バルス小バルスが起きたね今。小バルスは起きた今。でザクザクザクとやっていきましょう。こぼれてるやつはインテリアってことでそのままほっとこう。ね、こんな感じにして、砂のこと忘れて今レジン液流したねんけど、砂片面でもいけるもんな、このまま。モールドからね、飛び出さないように、ざく切り、このパレットのここを使い、ザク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 と鳴らしていく。耕す、そういう感じで今鳴らしておりますね。どうしよう、一回固めた方がいいか、着色剤流す前に。ややこしくなるから。一回固めるわ、この辺。山で取っといて。先に砂だけね、いっちゃおうかと思います、これ。この後色作りたいんですが。この辺に液が残って、大丈夫かな？大雑把ハンドメイド配信みたいになっとんねんけど、大丈夫かなこれ。これはちょっと一回固めるね、このまんま。薄く砂配置したい、この辺に。薄めに。これ一回固めるね。ティッシュで拭いちゃったから、ティッシュごと。で、いきます。ダッパー。やばい。固まっちゃう、ここが。ブックエンドを買いに行かなきゃだわ。この前の配信でみんなね、ライトの光遮断に。ブックカバーかな？あれを使っとってんけど、私も次100均に行くときに買ってみようかなと思ってる。次。砂浜を耕すっていうメモは必要ないと思う、私も。それはメモ欄でいいと思う。いいかな？特殊な訓練受けてるかもしれない。今こうなってるんだけど、こっからさ、色はもうここに作ろうと思っとんねんけど、ここに作る時のコツが結構あって、すごい気泡とかムラが発生しちゃうもんで、作った後に色を着たくはあるんだよね。色を作った後に。で、秋カラー作りたいじゃん。秋カラーね、基本的に白、黒、茶色、あと使いたい色味。それがあれば勝手に秋カラーになるんで、適当に出してもろて。でも量が少ないからむずいかな。ちょっと待ってね。まずこの2つやってみようと思うねんけど、だいたい秋カラーっぽいの作りたいなって思ったら、白黒混ぜときゃいけるよね。でも今回量が少ないから難しいかも、量が。一回出そうか、どっかに。謎パレット。やばい、パレットも見つかんないから、クリアファイルでいっか。みんなこんにちはって来てくれる方もありがとうございます。お部屋配信とか長時間配信お疲れ様でしたって言ってくれて嬉しい。ね、あれはきっとさ、付き合ってくださった方もすごい疲れたと思うんで、本当にありがとうございました、長い時間。当初2時間ぐらいになるんちゃうんって言っとったのに、結局、すごい長時間になってしまったんでね、付き合ってくださった方も疲れたのではないのかなと思ってるのですが、本当にありがとうございました。この辺ちょっと出しとこうか、使いそうなお色を。じゃじゃじゃーん。まあ、くすませる時の必要な3色こんなもんだよね。基本的に。ない。買わなきゃまた。くすみ青とくすみピンク作ろうと思っとんねんけど。ピンクは山間で。
入れすぎるなよ。じゃあこんぐらいにしとくが怖いから、ちょっとここにも予備も出しといて。で、混ぜ混ぜするって感じだよね。アップ。このままの状態で。これね、普通の朝食パレットで混ぜるよりすごいムラになりやすいもんで、だいぶムラにならないように角っこの方を混ぜるのを意識してもろてって感じだよね。本当に普段はね、販売品を作るときは3個とか最低3個、多いときは10個ぐらい同時進行で作るもんで、この中で色を作ることあんまないねんけど、朝食パレットにいっぱい色作っといて、ほんでそれぞれの型に流すって方法が多いねんけど、サンプル品とかで1個だけ作るみたいな時はこれやるよね。待て。いい点は朝食パレットの選択じゃないよね。朝食パレットのほら、後片付けがいらないって感じ。この方法やと。今ピンクと白を入れて透明感のあるピンクになってると思うんだけど、こっから秋カラーっぽくしたいなーって思ったら黒か茶色いったらいいよね。まあ茶色かな。そうするとくすんでくんで勝手に。ただ入れる量が難しいかなと思う。クロッチャの福袋迷ってますって。今私初めて福袋の話口にしたんやけど、もうみんなが資材で溢れてるの知ってるから、あんまり言わんでいいかなって思って言ってないねんけど。これ以上資材増えても大変じゃんって思って。ねえ、もし、あれかな？今福袋が一応クロッチャから出ようとしてるんで、特に作るものがない状態の方は検討するといいかもしれない。資材が溢れてる人は見ない方がいいと思う。もう。大丈夫かこれ。PR する仕事してるんやけど大丈夫かな。資材が溢れてる人は見ん方がいいよね。もう。買い物するサイトとかもやけど。ちょっと透明感が多すぎるから白を足していくじゃん。もう今いい感じにくすんできてると思うねんけど、秋カラーっぽく。こんな感じで、茶色とか黒混ぜてもらうとくすむよね。なんなら、この若干混ざりきってなくてもやもやっぽいのも、マーブルっぽく仕上げるという意味ではありかもしんない。でもうちょっとくすませたいんで、だから黒とか足してくねんけど。そう、魅力的な響き。私言っちゃったもんね。福袋ってお正月だけで良くないですかもうって言っちゃったけど。なんかダメやった。こんな感じらしい。くすみ難しい？難しいよね。いっぱい混ぜなきゃいけないからね。まあ今あった困りカラーもそうやねんけど、くすみカラーがトレンドっぽくなってていろんなとこが出してるからね。それを一発で作るのもありやねんけど、もし今手持ちの原色でくすみカラーを作りたいなって思ったらこうやって茶色か黒。で、元が透明カラーやったら白も混ぜてもらうとね、勝手にくすむと思うんで。入れる量が難しいんで、こういう感じで、マットとかに取り出してやってもらうといいんじゃないかなっていう感じですね。小森さんは二液性で販売品作ったりしませんでしょうかって。結構ね、過去に販売はしてるね。ただ私、二液が正確に合ってないのと体質に合ってなくて、二液レジン今まで7種類ぐらい買っとるねんけど、全部アレルギーがひどかったのと、あと、次の日まで待てん。今、なんだ、1時間後に完成させたいっていう性格やもんで、二液が合ってない性格に、明日にやったらやる気なくなってるやんみたいな。そのせいで二液はめったにやらんけど、7種類ぐらい持ってる。一応、所持はしてる。で、難しいことにね、二液ってね、混ぜてなくても、ほっとくと黄ばんでくんだよね。A 液、B 液どっちやったか忘れたけど、どっちかが黄ばみやすいねんな。だからもう全部ダメかもしれないなって思ってる今、家にあるやつ。いっぱいあるねんけど。全然やる気しないもんね。ね、こんな感じでくすみカラーに一応なってるつもりです。
今日もたくさんコメントありがとうございます。きっと全部読めてなくて申し訳ないんですが、ありがとうございます。後ほど読ませていただきますね。自分の部屋待ってたら寝落ちしてた。そうだよね。あんな遅くなっちゃったからね、時間が。ありがとうございました。素敵なお部屋を見せてもらって。で、次が青色のくすみを作りたいんだけど、今ピンクくすみ結構気に入ってるで、この状態で。チョコブラウンみたいな感じになったんでね。青色のくすみカラーは、ほんま棒やな、これ。なんで、ただの棒作ってる気持ちや。ピンクも混じっちゃってるけど、もうどうせくすませるし、いっかって感じで。まず白混ぜるじゃん。みんな結構さ、時間かかるからやる気失せるって方多いじゃん、仲間が。そうだよね。利益の方が被りやすい。ねえ、私も、UV レジンに関してはいつも使ってる作家のためと、清原だけ出んねんけど、その2種類だけ唯一私がアレルギー出ないんだけど、それ以外のやつは結構出ちゃうし、とにかく安くて臭いやつ全部ひどい出方しちゃうもんで、UV は一応出ないやつもあるって感じなんやけど、2液がマジで何使ってもすごい出方しちゃう。多分防塵マスクとかガチの手袋のやつを使わないとダメなんだろうなって。蒸発してる気体吸ってるだけで出てそうだなって思うもん、2液に関しては。頭痛もひどくなるからね。腕や顔が真っ赤のヒリヒリになるし。そういうのもあってね、なかなか2液はやる気がしないって感じだよね。水色がもうすでに可愛いな。今気に入ってるもん、この色が。もうちょっと青あってもいいかもしんないね。そうそう、2液はね、使う前に黄ばんじゃうっぽいよね、どうやら。途中放置してる。そうだよね、そうなるんだよね。途中まで作って、なんか、もう、また今度でいっかってなってそのまま放置されゆくみたいな運命がある気がする。ということで、くすみピンクとくすみブルーができた気持ちで嬉しいんですが、これモールドの中で混ぜちゃったんで、目に見えない気泡が大量にできてるわけで、ただ、大量にできたところで、プツプツが出るの表面に出てくるじゃん、これ。上向きデザインだから。その上にさらに封入とかするからあんまわかんないんだけどね、ぶっちゃけ。でもとりあえず一回このモールドの縁とかにね、ついちゃったレジン液も下に慣らしたいんで、まあ放置だよね、このまま。混ぜ終わったところで。10分ぐらい放置が好ましいかなって思うねんけど。ちゃんと混ぜれたかな、端っこまで混ぜ残しないかなってしっかりやってから、10分以上放置って感じでやるかな、いつもここで作るときはね。そんな感じで2色が作られました。今はまだね、細かい気泡たちがいるんで、このまま待機してもらおうと思います。そして続いて、海さんをまた同じようにモールドの中に作ろうと思うんですが、やばい、存在忘れてた、これあるの。これ後でいっか。存在今思い出した。ちょっと。2液チャレンジして、モールドすらベタベタなっちゃった。2液っていうのは、量がさ、シビアだから結構ね、ベタベタ失敗しちゃったって方多いね。0.01g までシビアやなかったっけ？違うかな？そんなんやった気するねんけど。これ使おうか、この大好きな宝石の雫パールシリーズを。結構初めにベタベタに仕上がってモールドごとダメになっちゃったってやつをやっちゃう方多い気がするな、2液は。で、コロコロしつつ、2液がみんななかなかやる気してなくて置いてある方が多いね。ほんまはね、もう手遅れっていうかね、夏が向いとんねんな、2液。固まるの早いから夏やと。終わっちゃったね。
まだいけるか、ワンちゃん。夏が向いてるんだよね、ニーキレジン。冬がガチで固まらにくくなっちゃうから、固まる時間が2倍ぐらいになっちゃうから、本当は夏に向いてる。手遅れだけど。なんと、お誕生日の方がいるのですが、仕事中につきメダケ族です。そして本日誕生日ですが、コロナで嗅覚と味覚がなくなってしまったのでケーキ持ち越しですって。キャー、お誕生日、今日お誕生日おめでとうございます。今あれか、なくなっちゃったんか、先日かかったコロナで。悲しい、ケーキの味がわかんないの悲しすぎる。早く元に戻るといいねと思いつつ、私自分自身が嗅覚戻るのに1年かかったからな。で今もまだね、元より薄くなっちゃったんだよね。あ、でもね、食べれないってか、食べれるか、味覚とか嗅覚なくなっちゃってるけど、素敵な1年になりますように、早く治っていいことがいっぱいありますようにお祈りしとこう。ということで、これを入れていくと、先週からハマってるならまだセーフだよね。真冬じゃなければさ、結構ありな気がする。真冬はマジでね、やばいよね。全然固まらんくて、私ね、過去に真冬に2液やった時はこたつの中とか入れてたで、ケース、ほこりかぶらんようにケースだけしといて、これちゃんと混ざったかな、パール。そんぐらい、しかも仕事のオーダーやったでやばいって思って、めちゃくちゃ焦りながら固めてた記憶があるな。私、10月頃まで2液やってたみたいです。一昨年かーい。一昨年って結構前やないかーい。まあ夏が向いてるよね、2液ってね。ちょこちょんと置きました。で、この辺をグルコサミンしていきましょうか。あ、しまった。海塗りするんやったら、こんなに流してあかんかったかもしれんね。もうちょっと液少なくした方が良かった気するけど、なんとかなるっしょって感じでこっちに捨てておき、これもね、頑張ってこう、混ぜするんだけど、2色入れる時のグラデンにしたい時のコツは、先に混ぜ切りたいよね、この別々のものとして。語彙力がないな。2色の境界を作る前にね、こう、先に別々に混ぜときたいよね。わーい。このあたり混ぜまして、混ざったかなーってあたりから境界を作っていけばいいかなって感じ。このあたり。境界部分だけ、こねこねしてる感じ、こうやって。こねこね、こねこねこね。こねこねして、境界をぼかしてる雰囲気にしていく。海塗りわかんないからいいよね、適当にやっとけば。海塗り上からしちゃうから。ここが混ざってない。おっと、そんなことをやっているうちに息子さんがお誕生日の方もいてた。りなんくん、おめでとうございます。今日もお誕生日が多い。しかも5歳の誕生日だって。何かおもちゃをもらえたのかな。ねえ、元気で楽しい一年になりますように。5歳かー。最近私の長女が中学生になってんけど、プレゼントが欲しいもんがないとか言ってくるもんで、誕生日とかクリスマスのプレゼント選ぶのほんま難しい。今の子ってさ、YouTube とかスイッチがあるせいで物欲が薄い気がする。いや、今の子じゃなくて我が家の子たちだけかもしんないんやけど、物欲がなくてさ、全然。欲しいものがないっぽくてすごい難しいんだよね、プレゼント選ぶの。なんならお金あげた方が手っ取り早いかなってぐらい。ほんと今の子って恵まれてるよね。簡単に遊べるツールがあるから。ね、こんな感じで気がついたらグラデになってましたっていう感じで。で、海塗りをするぐらいの厚さも残ってるのでね、このまま硬化する形になるかなと思うんですが、ちょっとここで放置したいんで、
企画をやっちゃおうかなと思ってます。一回ね。今アップになってるかな。この状態で、しかもあいつらも来てもらおう。現金にして貯金しなさいって。いやー、貯金できる子ならいいけどね。我が家あげたやつ全部使ってきちゃう。親がしてあげなきゃダメかな、自分でできない子は。登場。あ、パンクマがマネの横がいいって言ってる。しょうがねえな。これ。ということで、この状態でちょっと企画の準備をさせていただきますね。なるほどね。私は子供の頃お金が欲しかった。一番現実的ではあるよね。娘は物欲低く、息子は物欲の塊。やっぱタイプにもよるんかな。私の長女がほんまに物欲なくて、毎回あげるものに悩む。小学生高学年ぐらいから別に欲しいもんないっていうようになって。なんなら次女もあんまないよね。おもちゃもらったりしてたけど、全然遊ばないとか、そんな状態だった。ということで、ただいまよりプレゼントチャンスは始まりましたよ。リアルタイムでライブを見てる方が応募できる企画となっておりますので、ぜひご応募ください。今日は久しぶりにレクチャーするか。応募方法はね、まず私のライブをこう開いていただき、あ、危ない待って、タイマーかけた。バレてないかなバレてないかなとか言って。あ、バレてない、誰にも。タイマーかけ忘れてるの。セーフだった。危ない危ない。レクチャーしようとしてよかった。危ない。かけ忘れてた。ね、こんな感じで、ライブ画面を開いてもらって、ここのタイトルをポチッと、ぼやけちゃってる。押していただくと、ここにね、プレゼントチャンス中っていうのがありますので、ここからぜひお名前と氏名をご応募してください。で、ずっとライブを見てた方は一回閉じて開くと、この新しい概要欄になってると思います。プレゼントイエーイって言ってくれてありがとう。タイマー OK。よかった。OK もらえた。今放置中ですよ。気泡抜きたいのでね。みんなの物欲がないのと、あるのと分かれるかな。これ個性なんかな。あ、でも最近の子はいらないっていう。スイッチと YouTube で全部さ、面白いものが手に入っちゃってる気がするんだよな。彼女たちは。こんな感じ。ね、みんな家の自分家はこんな感じって書いてくれてありがとうございます。なんかお子さんによって、我が家中1の目我が家と中1の目欲しいものがないタイプ。ねえ。なんも欲しくない。別に欲しいものないみたいに言われるでね、難しいなって思ってる。昔はなんか嬉しかったよね。私が中学校くらいの時はね、当時、シールが印刷できるテプラみたいのが流行ってて、そんなん買ってもらったりしてたなって今でもすごい嬉しかったから覚えてる。うちの小6小2もプレゼントないっていう、欲しいもんないっていう。図書カード嬉しかったですねって。図書カードさ、町内会のやつとか、卒業祝いとか入学祝いとかでもらったねんけど、それすら使ってないもんな、図書カードすら。あ、でも長女の物欲分けたい。息子も物欲だらけってやっぱ、お子さんにもよるけど、昔よりはない子が増えてるって感じかな。今チャット欄見てる感じね。で、応募とグッドボタン完了。ありがとうございます。じゃーん。おいでー。はい、金ちゃんだよ。いいねとグッドボタン、ありがとうにゃー。よかったら、高評価ボタン押してにゃー。じゃあねー、バイバイ。ダメだった。にゃんちゅうスタイル行こうと思ったけど、出んかったわ、いきなり。はい、金ちゃんも今日登場しております。応募してくれてありがとう。
じゃあ初めてのプレゼント企画リアルタイムだ。やったやったー。ナイスタイミング。ぜひご応募してってね。応募の仕方わかるかな？大丈夫かな？うちは3000円までで欲しいものって。そういう感じでさ、お願いできたら決めやすいよね。こっちもあっちも。いくらまでって決めとくと。確かにお菓子作りのなんかがいいかもしんないな。お菓子作りが趣味やから。もう最近ね、LINE で送られてくるんだよね。楽天市場とか Amazon のお菓子の材料。これ買ってって送られてくる。そういうのにすればいいか。ありがとうございます。ダメ感の少ないにゃんちゅう。なんかいまいちにゃんちゅう感出んかったらどうやって出すんか忘れてまった。頭真っ白になって。2歳とかやったらまだ欲しいもんいっぱいありそう。アンパンマンとか欲しがるんじゃん。かわいいよな、2歳やったらな。何を欲しがってもらえるかな。あ、そっか、はるきんちゃんが去っていく音ね。を気に入ってくれてる。はるきんちゃんまたいろんな声練習しとかなあかんね。はけるの早かった。画面に多分映りきってないやんな、早すぎて。残像しか映ってないかもしれん。いつもこっそりアーカイブ配信見させていただいてます。こまりんさんの海塗り、フラワー作品、サビキンたち、どれも素敵ですって嬉しい。今から海塗りもしてくんでね、リアルタイムでもよかったら見ててください。ありがとうございます。活動頑張ってくださいって嬉しい。ほんま、コメントとかチャットでも応援してますって言ってくださる方はたまに見えるんけど、ほんまに応援されてます。本当に。ありがとうございます。今もう、このまま行ってもいいかなって思う、この人に関しては。気泡あんま出ても関係ないんで。で、こっちの気泡がちょっと、チェックしたいとこではある。だいたいこの角っことかにおんねん。張り付いとるって感じ、この端っこに。待って、ほこりがいる、ほこりが。もう、ほこりがいるわけ、勝手に。レジン作品ね。いつの間にかほこり入ってるからね。孫たちも欲しいものないっていう。ねえ。なんか、昔の自分やったらあれ欲しい、これ欲しいっていろいろあったのになって思っちゃう。そうやって言われると。ここにも謎のちっちゃい黒い点が。ほこりさんが言ってた。で、このモールドの縁についてるやつ、これを絶対取っとかんと最終的にこいつらがバリになるから。こういうとこについてるやつ。これは取っときたくはあるよね。と、ここの泡も取りたいし。こんな感じでね、放置しといたことで、細かい子たちが浮き出てきてるので、これを頑張って掃除してから硬化したいかなと思っておりますよ。初コメさん、いてくれてる。初コメです。よろしくお願いしますって。コメントありがとうございます。よろしくお願いします。今から飾り付けというかデザイン部分をやっていくのでね、参考になったら嬉しいです。娘4歳だけど欲しいものがない。やっぱもう現状のツールで満足しちゃってるのかもしんないよね。なんなら私より YouTube とか詳しいからね。長女と次女で謎の YouTuber の歌歌ったりしてさ。最近なんとかダンスみたいなやつ2人でやっとんねんけど。何だっけな。コテコテダンスやなくて、なんかね、謎のダンス2人でやっとったねんけど、何のやつって聞いた YouTube のって言われたねんけど。私より詳しい子供たちの方が。ねえ、プレゼント応募いっけーってありがとう。ぜひぜひご応募していってくださいね。でこうやって取っていきまして、これを硬化、まずしたいかなと思いますよ、この、できた人たちね。で、結局残ったカラーも使わなかったんで、丸ごと。これ、こうしちゃう、ダメか。入らんか。とりあえず全部、硬化したいと思います、これね。いきまーす。じゃあ、こんな感じで、
眩しくて何も見えないや。効果をしております。昔みたいにイベントの時でないと買ってもらえなかったっていうのも最近はない。そっか、私が日頃からそうやってさ、楽天とかアマゾンのこのお菓子材料を買ってって送られてきたのをボコスカ買ってるとか、そういうのもあるね。よく考えたら日頃手に入っちゃってるのもあるな。そういえば。休憩中にお邪魔しますって。お疲れ様です。お仕事中の方も頑張ってね。今日はどうかな。さっきから見てる感じ、地域によってめちゃくちゃ暑いとことか、雨降ってるとこもあるっぽいよね。熱中症などにも気をつけてくださいね。そうそう、スイッチのソフト欲しいやってんな、ずっと。それも全部手に入っちゃって、ついに欲しいもんなくなっちゃったみたいな感じやった気がする。やっとリアルタイムで来れた。夏休みお疲れ様でした。こまりっこママさんズの皆様、久しぶりに来れる方も多いんじゃないかなって思う。ねえ、ゆっくり見てってください。久しぶりの自分時間大事。ということで固まったんですが、こんな感じで、あ、これカメラ映っちゃうから下にこの板あると見にくいか。こっから飾り付けなどをしていこうと思うんだけど、まず何の花入れるか考えてないんだった。これ先にこっちやろうかな。花。しかも花も浸してないんやけど、まあ浸さなくてもできる方法が実はあったりするんで、そっちの方法でやっていこうかな。そっか、100均とかで日頃から買ってるのもあるかもしれない。欲しいものが100円で手に入っちゃってる。あ、この辺りのくすみかすみ草、この辺りがいける気がするな。相性良さそう。ちょっとみんなどいてもろて、こいつら全部移動してもらって邪魔なんで。くすみかすみ草がいけそうな気がする。一回置いてみようかな。どんな感じかなって並べて、机がどんどこ散らばっていく。秋田のエジプト村は雨模様ですって。あれ、東北って確かさ、雨が降りやすいから気をつけろってテレビで言っとった気する。エジプト村雨模様だよ。愛知は晴れてる。あ、兵庫もバチコリ晴れてる。ということで、これにて企画が終わりましたね。ありがとうございました。ご応募くださった方。またぜひご応募ください。遭遇した際はね、今アーカイブを見てくださってる方も、もし、ボードプレゼント企画の時に遭遇したらぜひご応募ください。あ、パソコン、動いてるこれ。ポチ。あ、できた。ということで企画がこれにて終了となります。よーし。ちょっと早口みたいにくすみかすみそう。あ、ほっぺ痛くなりそう。この辺り合いそうじゃない？一回置くだけ置いてみるね。ほら、この色合い合うでしょう。合いそう？とりあえず置いとくよね、一回。これ黄色やん。あ、これ黄色か。白と淡ピンクみたいな合いそう。この花はまたあれですね。いつものクロッチェショップの花で、多分、だと思います。いろんなとこから買ってるかわかんないけど。これ違う花が混じってる。この辺りやるかなって感じ。あ、合うね。で、かすみ草ほんまはね、レジンに20分ぐらい浸して使いよるねんけど、今日使わずに浸さずに使うやり方でやってみようかなって感じ。しかももうすでに配置見せちゃってるね。こんな感じで置くよってやつ。こうやってさ、先に仮置きしとくのもありっちゃありだよね。こんな感じの組み合わせで、ちょっとパールとか混ぜようかな。こんなのを検討してる今。で、使う数の花をとりあえず取っときます。こんぐらい
かなって思うんやけど、使うのね。ちっちゃいの1個欲しいな。多分こうなるんちゃうかなって思うんだけど、このままやと茎が飛び出してるんでね、今から茎をチョキンチョキンしたい感じですね。みんなの天気が、こまりっこ天気予報書いてくれてる。東北の方だけ晴れてる感じかな、今ね。めちゃくちゃ暑くてさ、湿度高いよね。私も兵庫は暑いし、むわっとしてる。岐阜北部曇りでムシムシ。新潟も雨。埼玉晴れて暑い。千葉はお天気だけど風。そっか。今日はいろんなとこで天気が崩れてるとこもあれば、あちあちのとこもあって、みんな違う感じだったね。リアルタイム久しぶりに来れた。いらっしゃい。今日はね、多分、お子さんのお母さんなんかが特に夏休みが終わって来れる方も多い気がする。そんなのを感じてる。寝ちゃってたけど、プレゼント間に合ってた。よかった。よーし。で、まずはね、後ろの茎を直近したいよね。チョキッと。ミックスフラワー使おうかな。余計なことしんでいっか。霞みそうだけでいくか。今ね、細かいことしてるよ。下のやつをちょんちょこやっております。みんな天気教えてくれてありがとう。ね、台風、何やったんやろね、あれ。今日のニュースで聞いたのは、天気予報士さんが過去一予想できない台風だったらしいで、今回の台風。全然予測不可能台風だったんだって。おかしかったよね、もう最初の予報からの動きが。最後の方、名古屋の南で直角に曲がってたしね、台風。もしかしてさ、やっぱ、海の温度が上がったせいでおかしくなっとるらしいねんけど、台風の進路とかが。今後もそうなってくんかもしれんよね。最近変なゲリラ豪雨も増えたし。日本がどんどんおかしくなっていく。っていう感じで空気を切りました。そして、その後にやることといったら、レジンを薄く流したい。薄く流しまして、流せばいいか。なんなら置く場所にこう流すだけでもいいかもしんないレベルなんだけどね。とりあえず薄く流しまして、で、頑張って配置をしたいと思います。この時に分厚く流しちゃうと、お花たちがスイスイ泳げるようになっちゃうんで、移動するようになっちゃうんで、とりあえず薄く流しときたいよね。私が愛を作るときはだいたい上下に花をこう置いてくんだけど、上の方がちょっと上の方が若干少なくなるように置いてるって感じ。花の面積、下の方に重心が来るように、上の方だけちょっと少なくなるように置く感じなんですが、どうでしょうかって感じだね。ヤギ？次の台風11号の名前がヤギらしい。サンさんからのヤギって一気にネーミングセンス変わったね。でもさ、ヤギはさ、どっか遠く行っちゃうっぽいよね。見てた感じ。多分、日本には近寄らないで合ってたかな。それも見た気がする、ニュースで。みんなまだ天気変えてくれてありがとうございます。台風の名前、星座から取ってるんや、名前。でもサンさんは何だったんだろう？何の星座からサンだったんだろう？星座にサンの要素あるっけ？あれ？ちょっと花足りんかな？もうちょっといるね、花。いやんか。これ以上ごちゃつかせんでいいか。
いでいいかも。なんなら。あ、むずいなぁ。ちなみに、これまだバランス完成してなくて、この後パールでね、バランス取っていきたいんだよね。まだこれは完成ではない感じ。バランス今から取っていきます。取り方はパールがこういう感じのバランスになるように置きたいねんけど、この後。待ってね、ちっちゃい花がもしあったら置きたい。ちびっこお花を探せ。ちびっこお花ないかなあ、あった。ちっちゃい子1個だけ欲しいな。この辺に。こんな感じにして、で、ここからなんかするんじゃないかなって思う。この状態でね、一回固めたいんだよね。花はこれでいいやって感じで。花をちゃんとしまわんと机の上が大変なことになっていく。みんな福袋の中身チェックしてる。私見てすらいない。なんかもう、福袋ええやんって気持ちになっとって、あんま言わん方がいいんやろうけど、そういう本音を。お前、これ以上増えてもなって気持ちになっとって見てないねんけど、みんなチェックしてくれてる。まあ、中身はね、お買い得どこの福袋もそうやろうけど、中身はお買い得になってるんで、欲しいやつが入ってたら買ってもいいかもしんないよね。台風の名前は毎年1号から世界各国で共通で決めてるんや。ヤギは日本の順番。勉強になるなぁ。ということで、これ一回花を置いたんですが、この状態でまず硬化するじゃん。この後気泡対策とかね、パール置くのとかやっていきたいねんけど。これで固めます、まず。骨じゃなくなってるよね。棒じゃないって言ってくれてる。よかった、棒じゃなくなって。で、まあ軽くでいいんだよね、固めるの。続いてやるのが、パールでバランスをこっからさらに取りたくて、使うパールは 3mm パールと 2mm パールかなぁ。一回パール持ってきて、どんぐらい使うかわかんないんだけど、とりあえずここにパールを持ってきました。わー、トゥトゥに静電気で。パールをこの辺に置くかなって場所にレジンを薄塗りしたいんだよね、とりあえず。この辺に置くんちゃうんって場所に。こう、ペポッと塗っときたい。この辺に置くっしょって場所に、チョコ塗りしておく。どうせ私の性格やったらここに置くやろみたいな予測つくんでね。この辺に塗っとき、で置く。パールを。ちょこーん。こっちが小だな、小。小が上。あ、じゃあこっちの方が良かった。こんな感じで置いていきます。あ、青の方どこに塗ったか忘れちった。とりあえず自分がキモくないところに置いとけばいいよね。デカはもういいか、こっちに関しては。こんな感じ？これで結構棒じゃなくなる。あ、レジンがない。レジンが棒じゃない感になるかなって思うねんけど、こうやって置いとくと。ここのやつが埋もれちゃう。動いてくるね、やっぱ。いやー、ここかなねえ。あの状態で硬化したいかな、一回。ポチッ。そしてその辺にもパールも転げ落ちていく。さ
サンさんはほんまによくわからんかったよね、動きが。そろそろお腹空いたからご飯買い物してきまして。ありがとね。何食べるんやろ、みんなお昼ご飯の方もいるかな、今ぐらいから。私さっきホットサンドイッチ食べてた。配信前に。今日も配信の後にちょびっとおやつを食べようかなと思っておりますよ。そしてここからね、基本を抜きたいんですが、まず最初にやりたいんが、もしめっちゃくちゃ時間があるんやったら、残りに全部バーって流して、2、3時間置いといてもらってもいいねんけど、あんま時間ないよって時は、この鼻の上とかパールの上だけにちょこっとだけ乗せてもらってレジン液を。薄塗り効果をすると短縮になるかな。もしたっぷり時間があるんやったら、2、3時間このまま浸しといていいねんけど、全部流して。あ、ついてない。今日配信みたいにね、なるべく早く仕上げたいなって時は、一回鼻の上にレジンを薄く今みたいに流してもらって、で、この鼻の隙間、すべての隙間に軽くレジンを染み込ませてもらえたらという感じですね。今やりたいのはね。もう棒じゃなくなってきてるでしょ。サンさん日本のこと好き、なんかさ、沖縄の方から日本に沿って進んで去って消えていったよね。でも途中で一回ね、屋久島っていう山に台風の目がぶち当たって、そんで一気に弱くなったんだって、風が。そのおかげでね、被害が最小限で済んだらしいねんけど、新幹線が止まったのが大変そうだったよね。テレビで見てた感じ、出張の方とかが動けんくなって大変やったみたいやで。こんな感じで、もうかすみ草のね、ギザギザのところに超気泡生まれるからね、先に薄塗り効果して塞いじゃおうって感じ。で、今やっております。ちなみにパールの周りの隙間からも結構気泡出るんで。でね、このギザギザゾーンに頑張ってレジンを染み込ませようという感じでやってます。そうそう。鼻の上にレジンを染み込ませてるって感じ。他の部分は割とどうでもええねんけどな。ちょんと。急ぐときは放置とかせずに始めちゃったりしたときはこのやり方が多いかな。かすみ草特にね、放置しすぎると崩れ出すから難しいよね。もふもふのところをやりまして、ただこれでも最強放置じゃないや。あらかじめ浸すやつやった方が気泡は出にくくなるから、もしかして完成した後にちょっとだけ出てるかもしんない、気泡が。そしたらね、また穴開けしてそこを防ぐんじゃないでしょうかという感じですね。で、鼻とパールの周りをうまいこと入れれたので、この状態で一回硬化したいんだよね。怪しいね、出てきそうで。もふもふたちに染み込みました。そして一回硬化します。ポチッと。お仕事もられる方頑張ってね。ありがとね。勉強になってる。よかった。旦那氏病院に連れてったついでに大腸カメラの予約してきましたって。緊張するよね。私も結局先月に健康診断して全部のがん検診もやったねんけど、結果は郵送で届くんだよね。その封筒を開けるときにめっちゃ緊張した。なんかドキドキしながら封筒を開けたよね。検査系は緊張するなって思った。そして続いてって流すじゃん。待って、縁についてるやつ取ってないわ。流してもこれ放置したい。配信中とはいえ10分ぐらいはしたい、絶対。なんでその間に海やろうかなって思ってる。この縁についてるやつを取っとかんとバリになる、これが。縁についとるやつら。絶対これ取らなきゃダメ。
態でね、放置したいと思います。10分ぐらい。でもすでに気泡も出だしてるんやけど、10分したらもっと出てるんでね、その後に取り除けばいいかな、気泡は。いっぱい出てくるんで、今から。全然液足りてへんわ。縁についてるやつがもう、邪魔。取ったかな？ちょっと量が足りないんで足しますぞ。こんなもんかな。こまりさんのバランスが欲しいって言ってもらえて嬉しい。バランス難しいんだよな。なんならね、バランスを説明するのも難しくてね。ほら、よく配置で気をつけることみたいなの聞いてもらえるねんけどさ、私はなんだろうな、自分がパッて見た時にキモいかキモくないかだけで判断してて、この配置バランスというのをね、それを言葉に表現するの難しいねんな。教えるというか、それが難しいなって思う、いつも。ね、ここにも縁にあるポツポツが、先に流す前に取らなきゃダメやってんけどな、忘れとったすっかり。この状態で10分ぐらいほっときたいと思います。その間に海塗りさんをやろうかなと思ってます。ドライフラワー色あせするからなかなか使えないってね。私も最近ちょっとビオラちゃんはあまり使わなくなってきた。やっぱ色落ちしちゃうから。かすみそう落ちないからいいよ。3年前のやつとかもしっかりしとるし。何気に結構最近すごいなって思ったのがアリッサムでさ、これ3年前に作ったやつやねんけど、まだアリッサムの色が濃かって最近引き出しの奥から出てきたねんけど、いや、ピンクは濃いけど、白は茶色になっちゃってるな。3年経っても一応、ピンクは残ってるなって思った、これ。3年前に作ったアリッサム。ベースは二液レジンで作ったんだけど、中にミラーになってるやつね。確か3年前やと思う、作ったの。レジンがこの辺が横変しちゃってる気がするな。確か星の雫で作ったんじゃないかな。3年前やったら作家のため使ってないはずやで。あ、かわいい。変身できるかなこれ。テクハクマヤコンかな。こんなんも昔作ってたよね。ってことで、海塗りを作ろうと思うのですが、ホワイトがね、今ある気がするんだよね。作り置きの着色剤の中に。私、キモいスキルしかないかもって。キモいスキルという言い方がちょっとおもろくて笑ってしまった。あ、そっか、配置のことか。どうかな。でもね、思うのが、やっぱマネっこから入るのが一番かなって思う。配置に自信がない方はね、私がやってる配置とか丸々真似してもらって全然大丈夫なんで、マネっこしてると、こういう感じで置いてるっていうのが、頭とか手にね、伝わると思うんで、そっからやってもいいかもしんないよね。海練りホワイトを作りましょう。すでにあった白色が作り置きがあったけど薄すぎたんで、今色を足しました。月猫ちゃんね、実はなんか入ってくるタイミング逃したみたいになってる。一応この後作るつもりではおる。あ、でも時間が。まあ、いっか、別に今日急いでもないし。今やし。月猫ちゃんこの後作るんちゃうかな。しかも今夕暮れカラーが大量にあるから、月を夕暮れカラーにしよっかな、月猫ちゃん。ありかもしんない、それ。ね。ということで、海塗りを頑張ろうと思うのですが、まあ、白色を流しましょう。流しました。海塗りもちょっとだけ久しぶりで緊張するかも。で、頑張って白色を広げております。あ、こんぐらいにしなきゃ見えないかな。横向き、こうした方がいいか。こっちの方がみんなが見やすいかな。
登場。ちらっとしか出てない。そうそう、ぜひぜひ真似っこしてね。コマリンレジンは。丸々同じのもう、なんかね、前はちょっと色味を変えたりしてみてくださいって言っとってんけど、そもそも全く同じ色味って作れんなって思って、逆にレジン作品って。同じなもの逆に作れないよなって思ったんで、なんかもうそういうオブラートなワンクッションもなしにして、丸々真似っこして OK っていう方針に変えた。むずくない？逆に全く同じもの作ろうとしたら。真似っこして、しかも販売してもらって大丈夫なんでね。結構メルカリとかでもね、コマリッコってつけたり、コマリンレジンさんの見ましたって書いて出品してくれる方おって嬉しいねんけど、こっそり見てるからね、嬉しくなってるからね。で、塗りました。ここに海塗りをしようかなという感じですね。ほんと、真似っこチャレンジしてみてね。多分それが一番早道じゃないかなって思う。で、海塗りは高粘土でしようかなと思っておりますよ。こちらのね、ぷっくりって書いてあるんで、高粘土です。Z バランスとか三角置きってなんやろ？そんなんがあるらしいで。意識したことなかったなぁ。美術界隈とかで使われる言葉とかかな。液が少ない。ちょっと待っとこ、このまま落ちてくんの。私もキモいバランス感覚を鍛えていこうって。みんながキモいってあ、泡泡が出てくる。キモいって言ってるみんな。バランス感覚ね、難しいよね。もうちょっと海にできるかな？久しぶりやけど。やっぽーん。わー。おあ、むずい。真ん中から行っちゃった今日。何も考えてなくて。いつも端っことかから行ったりするのに。あんまり考えず始めちゃった。もうちゃんと塗りたい。泡は破裂してね、ちゃんと。海を塗っていきましょう。頑張れ。ちゃんと海になるかな？ね。なってるかな？ね、まだこっから広がっちゃうんで、急いで、つぶつぶタッチを追加していく、こっから。でも海も夏終わっても作りたいな。海は一年中人気だからいいよね、夏終わっても。こんな感じで、点々も作りつつ、海っぽさを出していきたいですね。だいぶぷっくりしちゃったから、この後の工程ちょっと大変かもしんない。ていうか全部ぷっくりまで仕上げとったら多分今日の時間足りになるな。月猫ちゃん行く前に。モールドから出したとこで一回終わればいいんか。ぷっくり仕上げんとことかはね、動画で出してるんでね。と言いつつ探すの大変だよな。やばい、液足りない。もう一滴落としたいのに。液が足りん。ここいけるか？あ、いけた。これで一回固めようかなと思います。じゃかじゃかじゃーん。海塗り私がやるとぼやけちゃう。多分ね、動画出してるからそれに全部説明しとるねんけど、何個かコツがあるかなと思う。多分普通の動画のやつで海塗り出してるんで、でもそれを見てもぼやけちゃうって方もいるから難しいとこではあるよね。昨日プラバンレジンしてたら全然ダメだった。プラバンってさ、温度とか元の部屋の温度とかによってもさ、縮みの違いがあるっぽいよね。奥深な気がする。表面に小さい傷みたいなの出てダメやった？悲しいね。プラバンってさ、レジン塗る前の工程の時点ですでに大変やで悲しいよね。失敗すると。
よし。できましたと。さあ、こっからどうしようかなって思うねんけど、波作るか、今回。波は白いやつと、白ちょびっとと、クリアレジンで波でも作っとくかなっていう感じですね。あ、やばい！こっちで、海のすぐ下にこれあるの忘れてて硬化しちゃったよ。これ、固まっちゃったかな？存在忘れてた。一緒に固まったかもしんない、今。後で見てみよう。白天然度、模様高粘度。今そんな感じでやったねんけど、白も高粘度の方がパキッとする疑惑あるよね。作るのめんどくていつも低粘度でやっちゃうんだけどね。ガチパキにしたかったら、高粘度も、白の部分も高粘度がいいっぽいよね。っていうのを過去のね、検証ライブみたいのでやっとってんけど、もう2年前か、下手したらそれやったの。2年前にやってた気がする、そういうの。波っぽければよし。で、白の着色剤とクリアを使ってなんかそれっぽいモヤモヤを作りまして、もうちょっとなんか装飾したいよね。貝殻とかある気がするから入れてみようかな。もや。もうちょっとだけ白欲しい。こっから持ってけんかな。これでいいか。そして、貝殻とかが探してみようと。ね、みんな教えてくれてありがたいって言ってて嬉しい。一応この YouTube だけじゃないねんけど、基本的にね、他の人がやってないことをやるのが好きって思ってるもんで、YouTube を始めた時からオールマネ OK 作家になってみたよね。実はその YouTube を始める前から、オマリメイドコピー作家みたいな2人ぐらいいたんだよね。全部私と同じもの作るみたいな人はおってんけど、その人らの影も薄れちゃったよね。私がオールマネ OK にしたから。どうしよう、これ可愛いけど分厚すぎるね、こういう貝殻。これセリアの貝やねんけど。分厚すぎるかな。なんか装飾したいとは思うねんけど。いや、この貝の部分だけポコって出てても可愛いよね、きっとヘアクリップ。それともない方がいいかな。ある方がいい気がするよな。波打ちには素敵って言ってもらえてる。嬉しい。レジン始めたい人とかいるとコマリンライブおすすめしてくれてる。嬉しい。でも、なんやろうな。初心者の方さ、どの動画から見たらいいかわからんくて難しいやろうなって思って、反省してる最近。ちょっと待ってね。この回置きたいと思いつつ、待って、なんかあった気がする。他にも。海っぽいやつ。どこにあったっけ？海の封入がいっぱい入ってる。封入持ってたはずなのに見つかんないかも。勧めてくれる方もありがとね、ほんまに。頑張ってこれからもちょっとずつ、コマリンレジンを知ってもらおう。あった。やばい。あれ、貝がいないよ。人手しかいない。人手怖くなって使ってない。なんかさ、最近人手が縮んだ気がするんだよね。気のせいかな。人手怖くてただのコレクションになってる。ちっちゃい貝持ってたと思ったら出てこないや。私事ですが、先月末に誕生日迎えました。おめでとうございます。ここで報告するの憧れてましたって。やったー！先月末、今9月入ったばっかだもんね。お姉ちゃんと同じ誕生日？すごい、そんなことあるんや。じゃあ一緒にお祝いになるよね、そしたら。そんなパターンあるんや。とりあえずこの回可愛いからくっつけちゃおうと思うんだけどさ。
ここ埋めといた方がいいかな、気泡出てくるから。あ、レジンくぐらせておけばいいかな。お姉ちゃんと同じ誕生日すごいね。みんな一緒にお祝いしてくれてた。ありがとうございます。それ縮んどるか私の勘違いかどっちやろう。さ、一回出していいかな。みんな怖い怖い言うであんま出さんようにしとってん。これライブで作ったやつやねんけど、もっと大きくなかったっけ、人で。やっぱ2枚がくっついて離れんねんけど、縮んでない人でそんなことない？見てみようか、自分のライブ。やばい、いつ作ったか忘れちった。それを入れたライブ。あ、そうそう、サムネ詐欺したはずだから。覚えてるわ。ここや。なんかね、縮んどる気がするんよな。あれ？このライブじゃないや、作ったの。人で蘇生ライブか、これ。人で蘇生ライブいつしたっけな。もう自分のライブがさ、わからんくなるわけ。いつに何作ったかが。そんな中でね、初心者の方にコマリンライブをおすすめしても、どれ見ればいいかわかんないだろうなっていつも思っちゃう。あったこれだマルモールドのセイカーに。取る気がする。あ、気のせいかな。あった縮んでないかこれ。縮んでないこれ。ちょっと待って、もっと見やすいようにしよう。だいぶ人で縮んどる気すんねんけど。ちょっと待ってね。見やすいとこどこだろう。あれ？人手の出汁やない、なんて言うんやっけ、これ。出汁が出てる。すんごい縮んどる気する。一回見てほしい。ほら。これ見て。縮んでない人で、あれ？違うね、このシェイカー。貝が違う？一緒？違う？貝が違うから違うシェイカーか。あ、びっくりした。違うよね、これ貝殻が。私丸2個作ってるんかな？すごい縮んでるって思ったけど勘違いかも。封入違うよね。焦ったー。ちっちゃいので作ったバージョンもあるってことや。ってことはもうこれの元の写真、画像がないからわかんなくなっちゃったね。もともとちっちゃいのか縮んでるのか。で、私の人手が入ってる作品はね、プレゼント企画で当たった方に送っちゃってるんで、もし届いた方がいたら人手の大きさ変わってるかどうか見てほしいかも。今レジンにつけて置いてみた、ここに。ぴょこーん。で、硬化しよう。人手違い、ね、色味が似てたけど、他の封入が違ってたよね。みんな生きてると思ってた。怖い怖い、しまっとこまた。でも今画面の上に映したからまた半年後ぐらいに比較してみよっか。初めてこまりさんの YouTube チャンネルに飛んだ時に目に入った意外と知らないレジンの基礎知識動画、勉強になってよかった。あれは最初に見てもらいたいなって思ってる。アレルギーの検査などをね、書いてるやつねんけど、やっぱり最初に知ってほしいよね。特にお子さんとかが100均レギン素手で始めて、バチコレアレルギーになる報告めちゃくちゃ効くもんでね。封入を入れたいと思ってるんだけど、封入じゃない。ちょっとだけ封入を置きたいと思ってるんだけど、何が合うかな。サザレ石のやつどこ行ったやろ。サザレ石、セリアのサザレ石パーツがいっぱい入ってたやつが見つかんない。みんな私のことを何で知ってくれたか気になりはする。 YouTube 結
構ショート動画の許さないシリーズから来てくれた方が多いっていうイメージあるねんけど。みんなは何で知ってくれたんやろうな。あれターコイズの石があったやつどこやろう。ブラックホール行き出ました。あ、これかな。違う。しゃーないな、100均コーナーから持ってくるか。予備があるんでね。これめっちゃさ、海塗りの時に組み合わせるの気に入っとるねんけど。3パック、あ、待って、あった目の前に。あほー、目の前にあったわ。これをちょっとちょんちょこしたいなと思う。出てくるんかよ、あれ。質問答えてる回ためになりましたって、すごいインスタライブの昔のやつだ。こんなん見てくれて嬉しい。めっちゃ昔のインスタライブの上げてるやつだよね。質問コーナー需要あるかな。こんなやつもやってたよね、昔ね。あ、これこっちに置いちゃったらわかんなくなっちゃうね。こういうとこにさ、ちょんちょこ置いといてね。そして、ターコイズサザレ石を乗せたい。おしゃれな感じ。キラキラも砂浜に置いちゃったりしてね。最近海塗りのにこのセリアのパーツを組み合わせるのにハマってる感じです。ほんまは困り、なんか海カラー持っとるさ、海カラーにめちゃくちゃ相性いいんだよね、この風に。なんか、すごいまとまっちゃってる。キラキラ感出る感じでちょっとだけ置いて、海の辺にも。ちょんと置いて、なんか曲がっちゃってるね。一回自分で切った方がいいかもしれない。雑切りされてる。乱切りっていうか、繋がっちゃってる、切れてなくて。自分で切り直した方がいいかもしんない。小石などを置かせていただき、なんかこの棒使いにくいな。使えそうなやつを置いていくという感じかな。みんな許さないシリーズから、インスタライブからって書いてくれてる。どこから見たか。嬉しい。ねえ、ありがとうございます。ライブを見てくれるの嬉しいよね。なかなかライブって見る気しんよね。今、このね、ライブを見てくれてる方とか、チャット欄にいてる方とか、ほんまにありがたいなと思っております。これいらんか。こんなんでいいか。砂浜の辺にデコっといて。パールはいっか。これ、後ほど、ぷっくりするときちょっと障害になりはするんだよね。難しくなるというか。この感じでね、いこうかなと思います。サザレ石つぼってしまう。なんでやろ。なんかやったっけ、サザレ石で。事件あったっけ。なんかあったかもしれないね。宇宙ヘアクリップから動画を見始めましたって。すごい懐かしい。知ったのは許さない動画からだけど、登録してなくて、たまたま初回ライブ配信に目がついてライブ参戦したの始まりやって、嬉しい。で、その後に許さない動画の方だと知り、驚きました。時差があったんだ、時差が。そんなパターンもあるんだね。ありがとうございます、今見てくれてる方。許さないシリーズで知ってくれた方多いっぽいなぁ。一番初めにしたの、テレビに出られた時知ってたってすごい。テレビに出たの4年前だからな。そっか。で、その後に YouTube を知って、テレビで出てたのが私だったって、その後に知ったって感じやったんや。みんな結構いろんな偶然があってね、繋がったりしてる方もいて面白いな。
さ、外してもいいねんけど、一回だけ、クリア塗ろうかな。ちょっとだけぷっくりさす。モールドについてるうちに。ちょっとだけ乗せる猶予があるんで。一回クリアをぷっくりさしといて、その後に出そうかと思う。少しだけ乗せる猶予がある。これやっとくとね、後で楽になるんで。そしてこの子はポコッと外して、一応ね、金具付けまでやっちゃうと他のやつがいけないんで、この状態で一回モールドからポコッとして、次のやつに進もうかなと思ってる。これ盛りすぎるとはみ出し出すんでね、モールドに。表面張力が耐えうる量だけを今乗せたんやけど、ちょっとそれが難しいかもしれん。で、硬化しますと。そんなこんなのうちにこれが最強放置されて、気泡が出たかなと思いつつ、途中でライト当てちゃったんだよね。気泡もあんま出てきてないしな、大丈夫かな。触ってみるね、一回。あ、でも固まってはないや、よかった。この角にある気泡とか取りたいねんな。最強放置によって細かいやつが浮いてきてると思うんで、これを一回取り除きたいね。でもあんまりないね、全体的に。ここにあるか、ちょっと。このやつは取っときたい。いい。でもあんまりないな。でもこのまま行こっかなって思う。それでね、海とアルファベットの2つのやつがモールドから出せる状態になるので、この後一緒に見てみましょうね。海もこっちのライトで固めておくと。んで、雷鳴ってきただって、雷今日も鳴ってる地域あるんや。ほんま多いよね、ゲリラ豪雨と雷。インスタライブの頃から見てた方もありがとね。初期のインスタライブ、私みんなに対して敬語なんだよね。今のライブを知ってる方が初期のインスタライブ見ると新鮮かもしれん。YouTube 動画にもね、ちょっとだけ残してあるインスタライブの頃。インスタライブの頃知ってる方も多くて嬉しいな。もう3年以上見てるってことやんな。YouTube ライブが先日1周年を迎えた。初めて YouTube ライブしたのが7月20っぽくて1年前の。7月21かな、そのあたりっぽいんだよな。私はレジンやりたての頃、頭痛ひどくていろいろ調べていたら、YouTube でレジンアレルギーを知って、それがこまりさんのチャンネルでしたって。そっかー。じゃあ多分今トップにある動画を見つけて登録してくれたんかな。ねえ、いきなり頭痛とかなったらなんでだろうってなるよね。あんまり書いてるとこないんだよな。みんなきっかけの動画やら、インスタやらっていうのを書いてくれてありがとうございます。後で読んで喜ぼう。大丈夫かな？こんにちは、海のりーですねって。ありがとうございます。今からモールドからポコッと出すので、お楽しみに。確かに、コマリッコはファミリー感あっていいっていうのもね、ほんとこれは、私が視聴者さんに恵まれてるなぁといつも思ってる。ありがとうございます。みんな、初見さんとか来た時とかね、お誕生日の方がいる時に挨拶してくれる方もありがたいし、もちろん無言で見てくださってる方もね、本当に感謝ですよね。なんなら、多分無言で見てる方が7、8割だと思ってるんで、コメントしてないからダメかなとかね、コマリッコじゃないかなって思っちゃう方もいるかもしれないけど、強制コマリッコですのでね、コマリンライブ見てる方は。本当にいつもありがとうございます。そうそう、最初敬語やってんな。声のトーンも違ってた？今より低いんかな？高いんかな？
お、いい感じいい感じ。で、裏向きを忘れないね。前回のライブで裏向きをやり忘れてびっちょりやっちゃったから。今ね、頑張ってガチポリ公開しております。7月20私の誕生日。あ、そっか、誕生日やったんや。多分そこが1年前のその日が第1回かなって思う。で、一番初めの配信はもう音声がめちゃくちゃちっちゃくて画質もボロボロでひどかった気がする YouTube ライブ。ガチの第1回封印してあるんだよね。あまりにも聞きづらいから。そんな感じやった。秋くらいから見始めた？ねえ、ありがとうございます。そっか、アーカイブを全部見終わるまでライブ配信は見ない縛りをしてたらしい。それはそれである意味ガチでだよね。ちゃんと今までの内容を知ってからライブに参入しようってことか。考え方がガチだな。おすすめでこまりさん見てきた。嬉しい。見つけてくれてありがとうという感じ、ほんまに。英語のこまりさん想像できない、そうでしょ？ YouTube 始まって敬語やめたんかな？これ恋にやめとるねんけど、今後すごい長くやって頻度も上げるってことを考えたときに、敬語やとお互いに疲れるだろうなって思って、なんでやめたねんけど。ね、そんな感じで完成したのですが、こういう風に。これは外す前か分かってるよね。ペポッと取らせていただいたんですがね、これ今反ってるんだよね、ちょっと反ってるでしょ。で、一回、今まだ出したばっかなんで、この状態でね、固定しときたいんだよね。出したばっかだと反ってるんで。こんな感じで100均のクリップとかでいい、洗濯バサミでもいいんやけど。一回固定しときたいんだよね、しばらくこの状態で。そうしんとこのレジンが反ってるんでね、後からヘアクリップにつけようとするとき難しくなっちゃうんで、一回固定したい。普段やったら、なんやっけな、接着剤をつけてやるとこではあるんですが、今はとりあえずレジンが完全に固まるまでやっときたいって感じなんでね、こんな感じで一固定しとこうと思います、こちらは。確かにクリップもゴールド。このクリップはね、ダイソーで買った気がするよ。この状態で一回こう固定してあるのと、あとこっちも見てみようか。これも表向きやでそのまんまやね。みんな綺麗って言ってくれて嬉しい。今ちょっとだけ5分ぐらいこの状態にしたいんでね、お待ちください。これも表向きやでこのままやけど、モールドから出した方が色味がわかりやすいかなって思う。ちょっと透明な感じになってるねんけど、こんな状態で。くすませて秋っぽい愛ちゃんになりました。で、ここから忘れ去られてた猫ちゃんも作ってあげようかなと思っておりますよ。3ヶ月前ぐらいに YouTube 検索で見つけた。そうなんや。今もう困りぬ、沼ってる。嬉しい。ありがとね。見つけてもらえて幸せ。ほんまに。多分許さないシリーズが初めの人多いんちゃうかなってもう出てくるねん。YouTube の解析動画みたいなやつ。この動画から登録してますみたいなの出てくるねんけど、許さないのやつが一番多い気がする。ってことでこれ、残りね、猫ちゃん作ろうと思うんやけど、ファイル法でいこうかな。いや。あれにしようか。お湯丸で、教会作ろうかな、これ。お湯丸。この前ね、習得したばかりのお湯丸法でやろう。猫ちゃんだけ色つけたいねん、最初に。お湯丸は、ちょうど入れ歯みたいのがあるんで、こんな感じで。これ一回前使ったやつやけど、もう一回温めればいいよね。お湯丸法でいってみようと思う。待って。で、猫ちゃんの色とかも考えとかなきゃ。猫ちゃんの色白。この余った白でいっか。白猫ちゃんにしよう。我が家ね、駐車場に白猫ちゃんが住んでて。白猫好きなんで。
猫ちゃんの部分はこれでいこうかな。海塗りで余った白色でやろうかなと思いつつ、もうちょっと透明感出すかなと思いつつ、これでいっか、もう。ということで、残りの時間でね、猫ちゃんをやっていこうかなと思っております。敬語いらない。よかった。多分このままずっとタメ語になるんじゃないかなって思う。やっぱ敬語だと緊張しちゃうかなと思ってコメントしてくださる方もね。で、私の緊張もみんなに伝わっちゃうと、配信見る人が疲れちゃうんでね。自分がリラックスして配信しなきゃダメだなって思って、YouTube の方に切り替わった時にいろいろ考えたよね。今後のブランディングみたいなやつ。頑張ってこれをはめ込もうと思うので、今からエンボスヒーターでボーってやろうと思いますよ。で、ちょっと真ん中の方でやんなきゃ危ないからね。これ熱いから。あれ寝てた。いきまーす。ちょっとうるさいかもしれない。ゴー。でね、これね、ねえけな。一回温めて形成したやつに関しては、1分ぐらいで柔らかくなるよね。袋から出して初めて使った時は1分半温めなあかんかってんけど、1回だけ形変えてるやつは1分ぐらいでいけたねんな、この前試したら。そんなのもあったよね。入れ歯みたいな、入れ歯みたいな。わー。どうかなぁ。これ熱くなるんでね、下にこういうの引いて気をつけてやってね。ほら、もう柔らかいもんね。ちょっとあちあちって感じ。ほら、この状態でさ、こんなにいらないよ。水飴になっちゃった。これでさ、猫ちゃんとこに蓋したいわけ。ペポって。ギュッギュッ。ギュッギュッとして、硬くなる前に急げ。ギュッギュッと。倒したい猫ちゃんに。どうかな。結構裏から見るとね、見えてなかった。裏から見るのが大事な気がする。もうちょっとへこみが欲しいとこ。猫ちゃんだけ最初流すんでね、もうそれ以外のとこはどうでもいいって感じだよね。どうかなー。なんかいい感じの気するな。結構難しいのが、この下から上までがまっすぐになってないと綺麗に見えないんだよな。このモールド思ったより分厚いな。こんな感じでできたんじゃないでしょうか、この状態で。なんと、初コメさんが来てくれてたーん。初コメさせていただきます。超初心者です。ちなみに、我が家のうさぎちゃん、先月に1歳のお誕生日でしたって。初コメさんありがとう。レジン超初心者さんかな。しかもうさぎちゃんお誕生日やった。1歳かわいいだろうな。あれ、1歳ってもうだいぶ大きいんかな、うさぎちゃんってね。私もはるか昔にうさぎちゃん飼ってたねんけどな。忘れちゃったな。うさぎちゃんおめでとう。そして初コメさんにお返しをしてくださってる方もありがとうございます。アイスモールドのお湯丸会助かった。よかった。私動画撮るために何個も作ったから入れ歯今いっぱいあるねん。こんな感じで。入れ歯だらけ今。アイスモールドの。なんか一回作ってなくしてとかやってたからね。で、3個あったうちの1個を今解体したよね。入れ歯だらけになってるんだけど今。尻尾？猫の尻尾ほんまや。猫の尻尾のとこの下にしなきゃダメなんだ。尻尾が塞がれてる。もう一回やり直そうか。気づけてよかった。尻尾がおかしい猫ちゃんになるとこやったで。危ない危ない。またコメントに気がつかずに永遠に続いていくとこやった。危ない危ない。尻尾大事だよね。1歳
はうさぎちゃんの1歳大人なんや。マジで危なかった。みんなよかったって。みんな必死に教えてくれてありがとう。危なかったね。こんなもんか？ちょん。この時にね、あちあちやとピンチなんで、軽く触って確かめなきゃ。今柔らかいで。危ないね。あ、じゃあここがちょっとトントンになってるってことか、こう。先っぽがちょんちょんって。で、尻尾を保護しながら入れなきゃダメなんだね。危な。あ、こういうことか。危なかったね。気づいてよかったー。これで合ってるよね。あ、今なんかもうすでにうまくいってる気がする。今度は大丈夫だよね。危なかったなぁ。こうギュッギュッと押して、結構ね、細かい作業っていうか力加減とかがコツがある気がしてるよね、これ。うん。これ大丈夫かな？どうですか？皆様、猫ちゃんチェックの皆様、これで大丈夫かな？確かに歯医者っぽい。歯医者さんってこういうことしてるんでしょ、日頃から。これがちょっと飽きそう。まだ柔らかいでいける。これでいいんちゃうかなって思ってる。うん。で、作ってみようかな。あ、ゆき、大丈夫だった。危ない。あ、尻尾見えんかった。ローガンズの皆さん見えんかったかもしれん。じゃあ、この状態で作ってみようと思いますよ。よーし。うさぎちゃんゴー。うさぎちゃんゴー。うさぎちゃんじゃなかった。猫ちゃんだった。引っ張られてた。猫ちゃんゴーゴー。ダバーン。どうしよう。ちょっと、最後にクリアレジンで仕上げたいから。どうしようかな。そこだけ色つけるか、全面につけるかでめっちゃ迷ってる。全面でいいかも。全面いっちゃえ。流しましたね。多分尻尾のとこに気泡あるだろうね、これ。すごいできやすそう、ここ。まあ、色を1割ぐらいだけ流して残り全部クリアにする方法などもあるんですが、今日はあえて全部色でいこうかなと今んとこ思っておりますが、そうすると UV カラー流したいとこめちゃくちゃ色濃くなりそうだな。まあ、いっか。いや、おかしくなるか？色んとこで。まあ、いっか。作ってみんとわからんな、それに関しては。こんな感じでね、流しましたね。あ、でも、そうやな、ここに白流しとかんと残りの月のカラー作るときに壁ができてないもんな。いや、白流した後にクリア流す方法もあるか。などと、一人でずっとブツブツ言っておりますが、まあ、これで一回固めようかなって思う。白猫ちゃん登場。いい。ね、固めてみますね。ちっちゃいライトでもよかったな。お湯丸がない場合はクリアファイルで区切る方がいけるかもしんないね。動画どれ見たらわかるやろ、クリアファイル方はね、セリアのフルーツシャカシャカモールドの回とかでやってると思う。あ、星よ、存在忘れてた。今日出てきてないよね、星よ。うん。さっき Amazon からモニター台届いたけど、大きくてテーブル占領されそうですって。そっかー。ああいうインテリアとかって届かないとさ、大きさわかんないから難しいよね。もしかして、私のみんなの部屋動画を見て、収納を増やそうって試みてくださったんかな。難しいよね。ネットショッピングって。たまに全然思ってるのと違う大きさのものを買っちゃうときあるよね。で、裏表1分ずつ今猫ちゃんをね、固めております。
保持を忘れられてた。補助ファン待ってた。お湯丸売ってなかった？なんかね、生産停止されてる疑惑が出てて、お湯プラとかお湯丸。もしかしてレアなものになってっちゃうかもしんないよね。今使ってる補充はコマリッコさんにオフ会でいただいたプレゼントの補充を使っておりますので、これいただき物なんで大事に使っていきたいなって思ってる。自分で作ったやつはどうでもええねんけどな。バキバキ折ってもらって。いただき物やで大事な補充を。ね、できた。どうかな？外してみるね、これ。ペポッと。猫ちゃんをギュッと押さえつつ、さっきからうさぎちゃんって言い過ぎやろ、私。できた。ちょびっと漏れてるね、ちょびっとだけ。そこだけカットしようかな。ちょっと漏れちゃったよーんって場所だけカットさせてもらって、で、残りの場所をね、やる前にクリアレジンで蓋してから残りの場所やりたいね。ちょっとだけ漏れてた。漏れてた場所だけカットさせてもらって、尻尾の辺も危ないね、来てたから。待って、尻尾大丈夫か。この月の端っこが尻尾やと思ってめっちゃ焦った。尻尾のとこに色入ってないやんけとか思ったら、ただの月やったわ。このピロリンも切らなきゃダメだね。ピロリンもカットし、尻尾が2個あるみたいになって、頭の中パニックなったわ。大丈夫かな？これでいいんじゃないかな。見えてない。ね、尻尾切り落とすはやばい。せっかく作った尻尾切り落とさんように気をつけたいとこではある。で、余計な部分を切り落としまして、ゴミさんを取り除き、ここになんか変なピコがあるな、ピコ。これを切った方がいいな。ポモルド切りそうで怖い。一回こうめくっちゃおうか、ここまで。変なピコを切りたい、ピコ。これでいいんちゃうかな。ピコも切りまして、待って、おかしなってる。ちゃんと定位置に戻ってほしい。ね、そして、この定位置に戻っていただき、一回ね、クリアレジンで漏れてこないように倒したいなという感じですね、今ね。今この状態で。真っ先からカメラ抜いておかしいねんな。一回こう、見やすいようにしよっか。お湯プラセリアにもあるの？セリアがお湯丸でダイソーはお湯プラかな。粘土んとこあるよね、基本的に。生産中止されてる疑惑があるからね、怪しいかもしんないよね。困るね。今からレジンで使う人増えるかもしんないのに。ほんで、ここ、待って、なんか、おかしい、ここが。これ。謎の汚れやった。謎の汚れも取り除き、猫ちゃんの、ここから液が漏れないようにね、一回クリアレジンを塗っておきましょう。でさ、今ちょうど、夕暮れ玉を日頃から作ってるもんで、夕暮れカラーがいっぱいある状態なんで、せっかくなんでそれを使って月の部分塗ってみようかな。なんなら雲も入れちゃおうかなって感じやねんけど、2時過ぎとるけど、まあ、いっかって感じで。やろうかなと思っております。ちなみにお菓子も食べるつもりなんでね、また長めになるかもしんないね。そうだね。特に以前流行ったトレースライトなんて売り場めちゃくちゃ違ってたもんね。店によって。全然違う売り場やった記憶がある。もしかしてこのコマリンライブを聞いて転売の人たちがお湯プラ買い漁るかもしれない？そんなことないかな。メンダコがひどかったもんね。こんな感じになったので、頑張ってお月様のとこをやっていこうかと思うのですが、ほんまあんまモールドに触らん方がいいよね、もう。猫ちゃんのとこに今蓋したやつが取れちゃうんで。なんかね、謎の汚れが取りたい。取れた。
今ちょうどね、夕暮れカラーがいっぱいあるので、このまま使っちゃおうかなと思っておりますよ。こんなことになってるんで。あ、見えない。でかすぎてカンカンが。ボーン。今こんな夕暮れカラーを大量に作ってあるんで、ここから流しちゃおうかなと思っております。でも雑でいいかな、めんどくさいで。雑すぎるのは危ないね。やめとこうか、雑は。今、思ったよりダバーって流れて危ないなって思った。雑はやめとこう。いや、でもこのまま流したらなるんちゃうん、勝手に。色濃すぎか、このまま使ったら。やっぱ残りはクリアレジンがいっか。どうしよっかな。一個ずつ流してってみるで、何も考えず。今作ってある夕暮れカラーたちを。で、青。色濃度これ以上上げちゃいかんから。やっぱ何層かにするしかないな。どうなるでしょうね。カンカンも花柄やねん。メンダコモールド400円でたくさん出てた。そっかー。難しいとこであるね。100円の、まず、セリアで買うと110円じゃん。で、メルカリに出品すると、多分送料が120円だよね。で、販売手数料が、まあ、30円ぐらい取られるねんな。あ、でもそんでも結構利益高いものを売ってるね。微妙やな。なんか儲け目的になるな、400円やったらさすがに。そんなことされちゃうからね、転売ヤーには。ね、色が5個流れて、これを頑張ってぼかそっか。なんと、秩父のダイソーにいっぱいあるって、秩父って遠いとこじゃなかった、確かね。トレースライトもビャーって売り切れちゃったよね。売ってる情報はありがたいかも、欲しい方にとって。夕暮れカラーはね、ここがオレンジと赤で、他は原色のままだよね。ピンク、紫、青。あ、これ青と黒だ。これちょっとぼかしとこっか。雲とか入れちゃう？この後。ネイ消しあれで目の前に。なんならもう、夕暮れ玉ばっか作ってるから。これ頑張ってぼかそう。ぼかすときはね、この2色の境界部分だけ頑張って触るよね。他のとこ触るのに。やばい、オレンジ侵食してきた。頑張って頑張って。てか、オレンジ入れすぎたねんな、どう見ても。まあ、いっか。こんな感じで。ちょんちょこちょんちょんちょんって感じかな。語彙力なし。いいじゃん、これでね。もうちょっとここ、オレンジをこっちにも。やばい、持ってきすぎた。この辺がカオスゾーンができちゃった、この月の内側。ここに謎ゾーン、色集結ゾーンができてやばいことになってるようわからんことに。もうちょっと大きくしようか。マックスでいいか、もうマックス。ほら、ここの色集結ゾーンがやばいことのカオスが起きてる。あんまりいじんない方がいいかもしんないね。メンダコ800円？それは詐欺にも程があるね。一応、誰かコマリッコさんの情報によると、再販するらしいんでね、海シリーズ、セリアの。焦って買わなくていいと思う、今。ちなみに明日ぐらいにアップするショート動画、メンダコ使ってるよ。でも、再販してくれるはずだから待っといた方がいいよね。さすがに。800円はひどいね。普通のモールドより高いじゃんね。ここ濁っちゃった。回収。こんなもんで一回硬化しようかなって感じなんやけど、ここが絶対気泡できそうだから気をつけたいね。大丈夫かな？ほじお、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 ファンがいてるで。頑張ってもろて、ほじお。こうね。鳥様の得意ゾーンで。これでいいんじゃないかなという感じですね。で、硬化しようかと思いますが、ここ
こにも青がいるまだ。まあ、いいかも、空だから。じゃーん。で、たくさんコメントもありがとうございます。埼玉の田舎。秩父は埼玉の田舎か。見たことあるでね、どこやろうなって思ってた。メンダコは今メルカリで販売中、一番安くて799円。うわ、高すぎる。やばいね。だから書いてくれたんか。ちょっとそれはさすがに転売目的で買いましたねって気持ちになっちゃうね。昨日セリア2店舗行って2店舗ともメンダコモールド入ってたって。入ってる場所もあるんや。じゃあ一旦落ち着いた方がいいよね。さすがに800円で買うのはやばい気がする。まあ、これも今までと一緒でさ、練り消し、あ、いた。練り消しで雲作ればええんじゃん。練り消しで。一回どいてね。練り消しを作ろう。デジル。あれデジルで合ってるっけ、読み方。ぼかしうまいことできたかな、どうかなって感じやね。メルカリはね、まあ、ハンドメイドンとか大丈夫やと思うけど、スマホゾーンとかブランド品のゾーンがもう詐欺やら、なんか、客層の悪さがやばいっぽくて、メルカリに関してはね。最近多いらしいのが、メルカリで物売るとするじゃん。ブランド品とかね。結構高めのブランド品を売るとしたら、売るとして誰かが買ってくれたとするやん。で、発送した後に、なんか希望と違ったので返品したいですって言われるらしいねんな。で、それで返品を受け付けると、偽物と取り替えられて届くらしい。そんな詐欺があるらしいで、メルカリ。ブランド品ゾーンとかスマホゾーンがマジで危ないよね。さすがにハンドメイドで詐欺するようなしょぼい人はあんまいないと思いたいんやけど。規模がしょぼすぎん、ハンドメイド。とにかく高級品のあたりでね、怪しいらしいで。あ、待って、デジルじゃなくて出汁だった。ライトに書いてあるから覚えろよな、いい加減。ほんまや。目の前に書いてあるのにデジルとか言ってる、まだ。コアラのマーチあるよ。今日食べる？この後。待って、読めない。今日暑すぎて、つい、冷やし前夜、食べてしまいました？なんやろ？冷やし前夜。そうめんではないよな、これ読み方。私も暑すぎて冷やし中華食べたい、今気分的には。今日ムシムシしてるよね。そういう感じの読み方知らなくて初めて読んだかもしれない。メルカリ怖いよね。ハンドメイドのとこは大丈夫？シーンの安いアクセサリーをハンドメイドとして販売してる人も取り締まってほしい。めっちゃわかる。だって一時期バズってたよ、X で。ミンネの特集で特集された人の作品がハンドメイド品やなくて、シーンで買った300円ぐらいのアイテムを3000円で売ってた人のアイテムがミンネの特集で組まれたって。一回ね、炎上してるの見ちゃったね、私は。最近多いねんな。インスタアカウントとかでも見つけちゃうときあるもん。あ、これシーンで100円で売ってる。リンゴ2000円で売ってるってやつ。結構見かける。手袋取った方がいいかもしれん。全然できへん。手袋のせいで全然練り消しできずにずっと、ヘボい練り消しなんかゴミみたいに量産してるやん、私。手袋取るわ。ゴミ作ってたひたすら、チャットに夢中で。全然できてへんかった。ぜんざいってあんこにお餅入ってるやつや。前夜誰よ。前夜って誰よ。確かにイケメンっぽい名前。前夜くん。
いそうだよね、今やったら。そういうなんとかやくんって多いもんね、今。イケメンそうじゃない名前。うん。なあ、もう詐欺ってやろうっていう、なんかそんな生き方しててかわいそうって感じだよな。気持ちわからんな。黒ごま豆乳プリンはめっちゃ美味しそう。黒ごまアイテム大好き。黒ごまいいなぁ。あれ、これね、もっとコネコネしたらビヨーンって長く伸びるねんけどな。めんどくさくてこねてないんやけど。まあ、それでも雲っぽいのできるからいいかなって感じ。こんなもんでいっか。ほんで、レジンにちょんちょこちょんしたいね。さっきのモールドの端っこでも使うか。こんな感じで。二次元の推しの名前やって、善也くん。おるんや、おったんや、キャラクターの。善也くんが。ほんまにおったらしい。シーンで売ってた、ウェディング用のヘアアクセ、それ多分バズったやつ。300円ぐらいのやつを、2、3000円で出してたよね。で、それがミンネの特集に組まれて、炎上してた。ヘアディング用の、ヘアディングウェディング用やった。また混じっちゃった。ウェディング用のヘアアクセやったで炎上してたやつ。コアラのマーチ、バリバリ食べられてしまう。わかった。今日前夜が出てきたら神回じゃない？コアラのマーチで。この後。期待しとこっか。前夜待ちしよっか、この後。コアラのマーチ、前夜出てこいって。でもあれさ、コアラのマーチってさ、何だっけな名前全部公開されてるらしいよね。500種類ぐらいあって。どんな名前があるかってやつを。前夜あるんかな？それは気になりはするよね。くもさんを並べていきましょう。もくもくくもさん。ほんまはさ、風景とか入れちゃった方がノスタルジックでおしゃんやけど、このモールド風景シート入れるむずそうやな。今ヒートンもうまいこと隠したで。待って、ヒートン。この後刺すんやった。頭バグったわ。ヒートン刺し忘れたって言おうとしたけど、この後やった刺すの。ダメだこりゃ。雲バランス、お月様の形だから難しそうですなぁ。コアラのマーチ今日元カレ出てくるかな、楽しみにしててね。この後久しぶりに開けるから。除霊してほしい元カレとか出てきた方教えてもらったらね、私が除霊するんで。あれ、除霊じゃなくてね、何やったっけ除霊じゃなかった気がする。除霊霊媒師になっちゃってる。何するんやっけな、忘れちゃった。久しぶりすぎてね。雲。なんかバランスキモいなぁ。雲。つけすぎかちょっと、雲を。逆か雲多すぎやな、今。どうしよう。もっと少なくていい気がする。集まれー。ホロホロ感を崩さないようにしつつ移動するのむずいね、雲。こんなもんでいいんちゃうかな。あんまり入れると、そもそも背景がくどいもんね、これ。バランスむずい。こんなもんでいっか。難しいぞ。やばいぞ。こんな難しいって聞いてないよ、私。聞いてないよ。この感じでいこうかな。もっとなんか薄い感じで伸ばした方が夕暮れ感出る気がするねんけど、横向きに線をシューッと
薄い雲みたいな感じで、薄雲だーという感じにした方がいい気がする。あ、しまった、読み忘れとった。浄化成仏じゃない。除霊。除霊じゃない、浄化やった。今気づいた。雲に夢中で読めてへんかった。浄化するんか、私。浄化するで、この後、元彼おったら。除霊はやばい。元彼がついてるやん、こまりっこさんに。もういいか、これで。めんどくさとか言って。結構いいと思うんだけどな。ここだけちょっと、バランスキモいね。こんな感じでいってみようかな。ちょっと猫ちゃんに色はみ出しちゃってる疑惑がある。違うかな？色がモールドに反射してそう見えてるだけか？出してみないとわかんないもんね。もしはみ出してたら、ヤスリで削って色を剥がすみたいなしなきゃダメだ。私聞いてないよ。エジプト村から来ました。確かにお化けも見えないのに遠隔除霊みたいなするからね。ちょっとこんぐらいでいいんだよね、固めるの。で、この後ね、気泡対策がしたいので、1回だけ薄塗り効果をしたいですね。さっきのお花と同じ感じで、雲さんの上に気泡出そうなとこに薄塗り効果をしといて、で、最後にダバーって流したいよね。どうなるかな？モールドから外さなわからん。この猫ちゃんを上まで白色流しちゃったのが失敗かなってちょっと思っとって。もしかして猫もこの今カラー流してるのと同じ高さに流して、その後にクリア流した方が良かったんかなと思いつつ、もしかしてモールドから出した時に猫ちゃんだけ浮き上がっていい感じになるかもしれんし、どうなるかなと思ってる今。わかんないね、出してみないと。パンクマが潰されたライトの足に。顔面から。ねえ、雲なってるでしょ？どうなるかな？雲のバランス神になってる？この後、モールドから出したらまた違うやろ。緊張するね。そんなことを言いつつ、一回机の上を片付けようかなって感じ。この後お菓子食べるんやったら。なんで、今ね、一回この、海のクリップのね、ヘアクリップ、これも安定したんで外していいよね。この状態でいい感じにね、ヘアクリップに沿って、ヘアクリップと同じカーブで沿ってるんで、まあこのままにしときましょうって感じ。なんで完成品というかモールドから外した状態のが今3個揃ってるかな。ね、残りのやつを流したい感じだよね。こんだけできてますが。でじゃーん。で、残りの猫ちゃんも頑張っていこう。あとはもうレジン流すだけだよね。本当はね、取り出した後にぷっくりする作業などがあるという感じなんですが、だいたい普段やってることと同じだからいいかな。流す。そして、ほじおで、端っこまでほじります。ね、これで、ほんまはちょっと放置したいねんけどな、ほんとやったら。このままいってもいいかなと思いつつ、ここは、ここの隙間収縮してるな。抜いとくか、一回。ギューって。抜いとくじゃなくて、もう逆に広げた方がいいね、一回。広げて、クリアレジン、側面に流しの、気泡を出すみたいな。この側面たち。全部一回流させてもらってクリアを。出てきてくださいって感じだよね、ギュって。で、気泡を取り除いて固めようか。確かに雲を練り消しで作るのに最初に考えたん誰やろう、天才やな。ちなみに私練り消しでね、やり始める前はね、石鹸でやってたんだよね。石鹸チンすると雲っぽくなるもんで、家にちょうど石鹸があったもんで、初期まだ YouTube とかやってない頃にね、雲作品販売たまにしとってんけど、その時は石鹸をチンしてたね。
均で練り消しね、あんま売ってないみたいよ。見つけた方もおるねんけど、相当レアっぽいね。色付きはいっぱいあるんやけど、白がマジで相当レアらしい、売ってるとこは。なかなか仕入れてるとこないみたい。だからね、街で探すんやったら文房具屋さんの方があるんやって。文房具屋とか、画材屋さん、美術用の、なんやろ、美術用の道具が売ってるような場所。ああいう場所の方が練り消し置いてあるらしいで。全部取れた。なんかバリできまくりそうやな、この端っこの。まあ、しょうがないか、おまけモールドだから。大変そう、バリ取り。まあそんな感じでこれを硬化したいかなと思うのですが、四角のところに気泡がありそうで怖い。ないかな。大丈夫かな。端っこがマジ注意だよね。これで一回ね、硬化しようかなと思います。おー。で、外してみてどうなるか見よっか。デカダイソーにも練り消しなかった。だって今までダイソーで練り消し見つけた方、こんだけ困りっ子さんいっぱいいるのに一人やで。見つけた練り消しをね、私に送ってくださったんやけど、ダイソーにあったよってね。これは今も使わせてもらってるねんけど。なかなかないよね、きっと。そうそう、石鹸のやつ。ショート動画にも上がってるかな、過去のショート動画でね。ひまわりの雫みたいに作ってるショート動画がすごい昔にあると思うねんけど、その動画では石鹸で作ってるね、この雲を。可愛すぎって言ってくれて嬉しい。おはようございます。寝落ちしてました。おかえりなさい。あちこり寝ていた。今からまだ浄化タイムするんでね、よかったら見てってください。近所の駄菓子屋さんに練り消したくさん売ってるって、すごい、いいね、いい駄菓子屋さんだね。てか、駄菓子屋さん自体が今すごいレアな気がする。私この前帰省した時に昔自分が行ってた駄菓子屋3カ所ぐらい散歩してんけど、全部潰れてた。みんな片言になるよ。カタカナ多いやつ全然読めない。そうだよね。色付き練り消しの方が多いんちゃう？今売っとるやつね。おもちゃ用というか、遊び用に色ついてるやつの方がある気がする。あれ、私も練り消しダイソーでいつも買ってるんやって。売ってるとこもあるんや。一箇所しかないって勘違いしてた。いつも買ってる方もいてたで。ある場所はあるっぽいね。確かに取り寄せ、ダイソーって取り寄せできんかった気するな。セリアだけやないっけ。どうかな？固まったかな？ね、出してみようか、これ。猫ちゃん、果たしてこれでよかったんでしょうか？出してみまーす。うい。カポーン。あ、いいかも、いいかも。こんな感じになって猫ちゃん存在感あっていいかも。逆に上まで流したけど、駅も横まで行ってないね。猫ちゃんとこまでオレンジが。いいかも。これで多分バリだらけやけど、これを何やっけ、バリ取りしてツヤぷっくりにしたらだいぶ可愛い気がするな。これまたね、これサイドコーティングとか表面ぷっくりしたやつ、インスタストーリーズあたりに上げとくわ。またよほどいい写真が撮れたらインスタの普通の投稿に上げるかもしんない。バリできやすいんだよな、このタイプのモールド。後で削るかな、めんどくさいけど。ヤスリでバリ取ろうかな、後で。今とりあえずこう取っといて。可愛いんじゃないでしょうか。おめえら書くか、頑張ってね。この後もし仕上げに行くとしたら。という感じで今日はモールドから出すとこまでやってみようって感じでやってんけど、これ仕上げまで見たいかな、もしかして。15分ぐらいあれば仕上げまで行くかなって思うねんけど。確かにハロウィンカラーっぽくはあるよね。ただ浄化タイムも控えてるからな。てか多分白色の上に置いた方がさ、わかりやすいよね、色が。へったくそな字。
へったくそな登場。うん。間に合ってたー。今来た方も。まだやってましたよー。うん。仕上げみたいねえ。仕上げするとしたら、これ結構バリができやすいモールドやったんで、一回ヤスリ挟まなきゃ無理だね。こう。ヤスリ。ただ、目描くのがむずそう、目描くのが。助けてって感じ。顔面苦手やねん。全然手袋入ってへんかった。顔面描くの苦手で助けてほしいかも。ホワイト猫ちゃんがいい感じに浮かんできてるよね。一眼で撮ってよほど映えてたら載せるかもしんない、インスタの投稿に。そこまで気に入ってなかったらストーリーズで止まると思う。選抜されてるんでね、私のインスタグラムの投稿は。こう猫ちゃんとこは、あれ久しぶりにばあちゃんを召喚させてもろて、細かいんでね、猫ちゃんとこ。ばあちゃんでやろう、ここ。わー。ここでちゃんとバリを取っときたいね。細かくすぎてみんなに見えてないかも。あ、ここのコーティングむずそうやな、内側。尻尾の辺もちょびっとバリバリやで直したくはある。こことやばい、ばあちゃんって言ったらいっぱい来ちゃった。呼んだって呼びました。おばあちゃんがいっぱい来ちゃった。ばあちゃん使うよって言ったら久しぶり、この流れ久しぶりや。ラビットバーっていうアイテムなんやけどね、こればあちゃんって呼んでるからね。ラビットばあちゃんを呼んだつもりやってんけどな。なんかここの端っこにめちゃくちゃバリ取りにくいわ、ここはさすがに。もう画鋲で差しそぐって感じ。取りにくすぎて、ここはさすがに。差しそぐって何？言いにくい。差しそいだ。で、他のとこは直す。楽しみに行ってきまして、ありがとね。頑張ってね、病院。混むから大変だよね、月曜日って。呼びましたばあちゃんたちがたくさん登場していく。読んだ。めっちゃ読んでた。こんなもんでいいかな。また、そうだ、ジェルクリーナーも買ってこなきゃ。こういう時、粉ができた時に困っちゃうよ。買いに行かなきゃだ。裏はなんかうまいこと言ってるな。多分バリたちが取れたんじゃないかなという状態なんですが、仕上げまで行くとしたら、今何時？わあ、3時まで行っちゃうね、今日も。まあ、お時間ある方、ぜひぜひお付き合いくださいね。そしてアーカイブ見てくださってる方もね、なんか長くなればなるほどアーカイブを頑張って追ってる組の方が大変になっていく予感がするねんけどね。まあ、いつも頑張ってアーカイブを見てくれる方も本当にありがとうございます。頑張って追ってねー。3時まで行くっしょ、このまま行ったらね。ということで、バリが取れまして、ほんまやったら、ジェルクリーナーでペッチョンしたかったけど、ないんだよね。今切らしててね。水分が出てたから怖くなって捨てちゃった。わあ、裏塗りだけもう、めんどくさいでやらない方向でいこうかな、これ。時間の関係で。サイドコーティングして、表塗って完成になるかな。多分ね、うさぎと月別々で塗ると思う、これ。つなげたら多分垂れまくって終わるから。よーし。こんにちは。今日は会社を休んだので動画見ながらお掃除しようと思ってます。こんにちは。あれ、会社休んじゃった？なんでやろう？大丈夫かな？体調不良じゃないといいねんけど。お掃除するってことは大丈夫かな？お掃除頑張ってね。先日のさ、みんなの部屋配信でお掃除のやる気が出たって方がすごいたくさんいて嬉しい。
そういうコメントをね、たくさんいただいてて、嬉しいなと思っておりますよ。で今からコーティングとかもやっていくわけなんだけど、一回、いいトーンはさしておきたいね。ブシブシブシ。これあれね、100均ボンドコーナーにあるシリコンスティックみたいなやつ。ヒートン。ヒートンがパラパラパラって全部落ちちゃった。で、これを刺しまして、グルコサミンしまして、手袋、手がべちょべちょやからって思ってでかいサイズの方を選んじゃったから、キモいな。ペチョペチョして。この向きにしようかな。で、硬化しました。次に頑張ってコーティングしようかな。じゃあ、机汚ね。掃除しなきゃだね。コーティングショートも普通の動画も出してるで。結構最近出した気がするんでね、見てみてね。んで、コロコロたくさんコメント来てた。ありがとうございます。コメント。用事があるのでありがとうございましたって。こちらこそね、こんな結構長引いちゃってるんですが、ありがとうございます。ここまで見てくれて。バリトリは Amazon のやつを使っててね、今、概要欄にコマブロってやつ貼ってあるねんけど、そこに商品リンクが全部ありますよ。見てみてね。で、サイドコーティングしようと思うねんけど、一回手袋ピシッとしんとやばい。よし。外側一気塗りでいいよな、もうこれ。ヒートンまでで一回止めるか。薄っぺらいんでだいぶ。謎穴開いてるけどコーティングでいけるかな。思ったより薄っぺらいね、これ。去年の定期便で出た星となんかが合体したモールドよりだいぶちっちゃいね、これ。小ぶりでいい感じ。これは一気乗りしちゃおう。角っこからね。確かに、これウサギの方が絶対合ってるよね。猫じゃなくて。だって月と言ったらウサギだよね。なんで猫にしたんだろう。やっぱ猫が人気だからかな、最近。なんだろうな。レジングッズ猫モチーフが一番多いよね。で次はクマな気すんねんけど。次やったらウサギでよかったのにね。ヒートンのとこまで塗りまして、で、つぶつぶがないか見まして、硬化しましょう。お出かけ行かれる方もありがとう。いってらっしゃい。じゃーん。あれ絶対ウサギの方が合ってるのにね。そっか、もしかして今回月なのは、十五夜お月様にかけてるんか。ここは一回シュッと濡らしてもらって、ここは狭いからすぐ濡れるね。ポツポツに注意だね。塗りました。内側がだいぶ大変そうな気するね。コーティング一番苦手ってそうだよね。コーティング苦手民さんめちゃくちゃ多い気がする。みんなのコメント見てても。コーティング前の状態で溜めちゃうよね。モールドから出した後に。わあ、ここ狭いね。無理だね、このブラシじゃ。だってね、一回仮塗りするじゃん。猫は猫で行きたくはある。まず猫部分は猫部分だけで行きたいかも、これ。で、細かすぎる場所を、でも届くか、こうやれ、無理やりこうすれば。この先っちょんとこが、すごいフィットして気持ちいいね、なんかここ。トーン、スポーン。ぴったりフィットやった。入らんかな思ったら。なんか気持ちいい。シンデレラフィットした。ちょっとはみ出してるとこをピッピとしつつ、猫ちゃんの周りをまず、やりましょう。あんまりわかんないかもね。頑張って細かくやっても。
うん。で、固めますと。あ、ほんまや、黒猫にしたらハロウィンやったかもしれんね。今思うと。やばい、全く考えてへんかった。黒猫にすればよかったんじゃない？しかもさ、黒猫やったらさ、まあ、今回はならんかったんけど、ここにもしレジンが間違えてはみ出しちゃったってなっても、オレンジがはみ出してもバレなさそうだよね、黒猫にしとけば。まあ、はみ出してはないねんけど、今回。一気にハロウィンっぽくなるからそうすればよかったね。やばい、手についてる。絶対黒猫の方が合ってたじゃん、今日のデザイン。うちの庭に白猫がいるとか言い出して、白にしよったけど。まあ、いっか。慣れた。かも、うまい。自分で言うな。うまく塗れてるで。なのでね、表面をやりたいとこだよね、この後に。黒猫にしたらセーラームーン。でさ、お月様をピンクと紫のグラデとかにしたらガチでセーラームーンっぽいのできそうだね。セーラームーンカラー。ピンクグラデみたいに作るといつもね、セーラームーンっぽいって言ってもらえるねんけど。それプラス黒猫やったら、あれ黒猫やんな。セーラームーンのキャラクターって。そしたらガチで、あれになったかもしれんね。はい、できまして、ちょっとね、研磨した時の汚れがついてるんですが、多分この後レジン塗ったら、なんとかなるでしょうということで、これ表面をきれいにしていきたいんだけど、すんごい垂れやすい形状をしてるんで、まあ、高粘土だよね。まず、うさぎちゃん。猫ちゃんから塗りたいよね。また間違えてる。猫ちゃんを高粘土で、待って、一箇所バリがある。なんか、ポチリがある。取れたかな。やばい。だいぶ時間経っちゃったせいでね、お腹が鳴り出してる気がする。聞こえたらどうしよう。配信で。昼ご飯から3時間も空いちゃったから、お腹空いちゃったね。セラミンという言葉もあるから大丈夫だね。ワンチャン通じるから。ここにまずぷっくり高粘土で、猫ちゃん先に塗りたいとこではあるよね。そうやろ、ピンク紫グラデで黒猫にしたら絶対可愛いよね。また気が向いたら作るかもしんない。タミヤが映ってて怖い、なんか。ね、これちょっと斜めにした方がみんなが見やすいかな。こんな感じで。まず猫ちゃんを塗りしましょう。こぼれやすいっていうかね、垂れやすい形状なんで恐ろしいんで高粘土でやっておりますが。どうしようか。顔が絶対むずいからいいや、今は。顔がないことにしとこっか。ここにちょっとだけ気泡入っちゃってる。しょうがないね。猫ちゃん塗りまして硬化しましょう。その後にお月様も高粘土でやりたいよね。皆さんこんにちは。気づいたらこんな時間だったって。終わりと思わせてね、今から浄化タイムするで。ね、お疲れ様でしたって。ありがとうございます。猫の名前がうさぎ。それはだいぶややこしいね。やっぱ、この前、犬にクマって名前つけてる方見たな。この前。で、残りは、多分お月様の先が垂れやすいかもしれないから気をつけたくはあるよね。ここに塗りしましょう。3時になったらさすがに猫好きたちが帰ってくるかも。お姉ちゃんは部活あるねんけど、妹が帰ってきそうだな、そろそろ。これ全部、なんかもうシリコンブラシ出すのめんどくて朝食棒でやってるな、今日。まあ、いっか、この細いとこむずそうやで。持ち帰るのがめんどくさいって感じ。シリコンブラシが一番やりやすいと思うねんけどな、表面のでも。ぷっくりはね、頑張って塗りしております。で
もちっちゃいモールドだからすぐ濡れちゃうね。あ、これで全部濡れた。あとははみ出しがないかチェックしたい感じかな。ここが際どい、ここ。ガラス量もちょうど良かったかなという感じで、全部塗りまして、で、硬化したいと思う。ほんまやったら裏も塗らなあかんねんけど、まあ、浄化タイムがあるので、そこは今日省かせていただく感じですね。全部塗れたかな。うん。ここが垂れそうで怖いっていうか、なんなら垂れてないちょっと。あ、垂れてはないか。すごい危ないね、ここ垂れそうで。一番垂れやすいゾーン、この、猫ちゃんの左右かなって思う。2回に分けるが正解だよね。ということで、最後の効果をしたいと思いますよ、このままね。待って、ちっちゃい気泡が気になんねん、さっきから。ほんまやったらもうちょっとだけ放置するとポツポツが浮いてくるんで、それも取りたくはあるねんけど。で、おそらく今日のプレゼントになるかもしれない。という感じで効果します。で、全然コメントが読めてなかったんで、読ませていただきますね。たくさんありがとうございます。今日作ったものは、今こんな感じで、最後の猫ちゃんを固めてるところですね。登場。じゃじゃーん。マネはピンクがいいね。みんな並んでる。白猫ちゃんはそうだね。セーラームーンだったらアルテミスだよね。アルテミスってさ、ヴィーナスの猫じゃない？合ってるかな？私当時セーラーマーキュリーが好きやったでさ、セーラームーン読んでてヴィーナスがやたらひいきされてるのにすごいイラつきながら読んでた当時。なんでヴィーナスばっかこんな優遇されてるんだよ。一人ずつセーラームーンさらわれてくシーンみたいなあってんな。一回につき一人みたいな。どんどんさらわれてってみんないなくなるみたいなシーンで、ヴィーナスだけ助かりよって、キレてたよね、小学生の私は。やっぱひいきしとるやんけ、みたいな。そんなのをめちゃくちゃ覚えてる。あまりにも、この人ひいきされてるっていう気持ちが強かったから。グルコ、表面ぷっくりの時グルコ大活躍だよね。まだやってた、嬉しい。まだやってたよ、ありがとね。見に来てくれて。あ、結構今みんなまだやってたって来てくれてる。お疲れ様です。ありがとうございます。そっか、4選手のリーダーがヴィーナスだからひいきされてたんや。なんか、他のと扱いちゃうなーってね、小学生心ながらに、作者このキャラ気に入っとるよなーってすごい思いながら読んでた記憶がある昔。その気持ちだけ覚えてるって感じかな。あ、アミちゃん推し仲間いる。私もアミちゃん大好きやってんな。昔。好み分かれるね。でも大人になると、ウラヌスとかネプチューンの良さが分かってくるで。大人になって読み直すと多分そっちの方が好きやろうなって思う。なぜかアミちゃんが好きな方がいっぱいいる。はるかとみちる推し。みちる珍しいね。あれ後半に出てきたキャラクターやったっけ？おたるちゃんとかも。こんな気がする。裏ネップ出てからどっぷりでしたってね。だよね。裏ネップは多分さ、子供よりお姉様方に人気だったのではっていう感じだよね。一気に大人っぽい雰囲気になったからね。今大人になって読んだら多分裏ネップだろうな、私もって感じだよな。あ、藤尾にライトが当たっちゃってた。大丈夫かな。わ、藤尾、あ、大丈夫やった。ということで、効果できたと思うのでね、一回見てみましょう。じゃじゃーん。ペリッと剥がし。ね、こんな感じに、あ、いない。こんな感じになりましたね。今日作ったものたちは。結構いろいろ何も考えず始まりましたが、いろいろできたのではないでしょうか、これ。
今日も可愛い作品ですねって言ってもらえて嬉しい。一緒に作業してくれてた方もありがとうございました。はかどったかな？ウラヌスが初恋だった。私、ぷよぷよのゼドみたいな名前の白い髪のキャラが初恋やった。3時間近くも作業お疲れ様ですって。ありがとうございます。なんかプルートもいたな。プルートもめっちゃお姉さんって感じやったよな。で、こっからまだね、私お腹空いてるんで浄化タイム始まるので、お時間合う方はお付き合いくださいね。浄化タイムというのは、今からこちらのお菓子を食べるのですが、じゃん。こちらのお菓子を今からいただくのですが、なんとこのコアラのマーチ、全部名前がついてるわけ。だから、一応最初の目標は私の本名が出るまで食べようっていう目標やってんけど、今まで5箱ぐらい食べとるねんけど、まだ出てないよね、私の名前。で、それを見てるうちに、自分の家族の名前出てきたとか、たまに名字も出てくるねんけど、名字と合体がくっついて、本名完成したみたいな事件も起こりつつ、いろんな名前が出てくるんでね、そういうのも、個人情報に触れない程度に教えていただいたらってね、思うんですが、もし出てきたら。で、その中でもし、自分が嫌いな人とか、あと憎い元彼の名前とか出てきたときは、言っていただいたら、私がその名前のついてるコアラを、もうバリックシャーっと食べるんで、それで浄化完了するっていう、そういうね、イベントをやっておりますので、よかったらご参加ください。ということで準備しましょうね。これ、6箱目ぐらいちゃうかな、今日が。これ一回掃除してアルコール消毒などもしていきますよ。あ、そうそう。で、今日はもし、前夜が出たら神確定。前夜が出たら神確定となる。今日の配信は。こんな感じだよね。お皿も出します。ちゃんと洗ったやつが用意してあるんでね。5つ1回。そうそう。たまに、この前本名が出揃ったパターンは本人じゃなかったからよかったんけどな。それとか、ありきたりな名前やったらよかったねんけどな。ガチで偶然できちゃう時があるんで、それだけはちょっと注意だよね。こんな感じでね、用意したので、食べてこっかなと思いますよ。浄化イベント、これはイベントでございます。自分の名前出た？私の名前が出たらね、私の名前を公開できるんだけど、本名の名前を。言うたら販売サイトとかに私書いてあるねんけどな、本名とか、電話番号とか。こんな感じで、開きましたので、見ていきましょうか、これね。何が出るでしょうかと。みんな前夜に期待してる。前夜がそもそもあるんだろうか、コアラのマーチの中に。じゃあ行きます。まずは、名字から始まったで、前田さんが出てまいりました。まず前田さん登場。珍しい名字ってあんまり入ってないのに。続いてが、もっと上にしなきゃ見えないね。待ってね、こうしたら見やすいかなという感じでやってるんですが。ドレミくん、これレアキャラクター出ちゃった。でも同じ名前の人絶対いないよね。前田さんが呼ばれていく。続いてが、また名字だ。伊藤だ、伊藤。いそうじゃない？伊藤さんはすごいたくさんいる気がする、世の中に。私も何か食べようって、食べよう。ちょうどおやつタイムになるで。友達のお父さんの名前出たりした？これもいそう。ちえちゃん。絶対いそう。私の友達にも3人ぐらいおるもん、ちえちゃん。ちえちゃん登場。ドレミくんは絶対いないよね、これ。もはやコアラのマーチのキャラクターやねんな。自分の名前食べないで冷蔵庫入ってた。続いてが、
潰れてる。まさみかな、まさみ。あ、惜しい。惜しいわ。名前潰れちゃってる。まさみさんが出てまいりました。伊藤さんお隣やった？続いてが、かいくん。かいくんっていいよね。名前好きやねんけど、かいくんっていう名前が。かいくんが出てきた。惜しいじゃあ、ドレミくんはさすがにおらんよな。これなんやろ？名字かな、名前かな？あらたくん？何これ？あらたくん。あらたさん？名字かな？あれ？最近読んだ漫画にあらたなんとかのなんとかっていう漫画あったな。名字かもしんないね、あらたは。私の仲良しまさみちゃんやった？友達出てきたで。かいくんゲーム仲間にいる？ドレミって名前、鬼面組ってやつに出てきたらしい。リアルではいないよね、ドレミ多分。もう一個かい？ちえちゃんもいた？友達に。あらたくん結構いる。下の名前であらたか。なるほどね。新しいっていう字1文字であらたくんっていう名前が結構いるらしい。いや、今流行ってるお名前かな。続いてはともきくん。今日男率高いな。出てくるんじゃん、元彼とか。待って、男が多いな。ひでとくん。ともきくん、ひでとくん。待って。なおゆき。これは高度経済成長を支えた名前やな。なおゆきあたりは。なおゆきくん。おいっこ出てきた？ちえちゃん友達。なるほどね。声優さんでもあらたさんって方がいるんや。うわ、いそう。りょうくん。またはりょうちゃん。りょうはさ、両方の性別におるやんな。りょうくんまたはりょうちゃん。続いていそう。まりちゃん。いるんじゃない？まりちゃんは。マリとか、いや、マリはいない。おったな、私の友達にも。マリコちゃんとか結構おったねんけどな、いっぱい。へえ、大学のあらたはとんでもないやつだった。とんでもないやつ。どんなやつだよな。りょうは教え子にいた？りょういそうじゃない？いっぱいね。男でも女でも使えるお名前だから。新た名字にもあるよね。私最近読んだ漫画、新たってやつが主人公やった気がするもん。続いてが、グリーンオーシャン？マサル。グリーンオーシャンさんの猫ちゃんの名前、マサルが出てきたで。いいな、私も自分の名前出てこんかな。マサル登場からの、なつきちゃんはね、結構知ってる。何人か。今人気の名前系かな、なつきちゃん。りょうがいっぱいいると見た、これ。友達の息子の名前。芸能人にもりょう結構いるよね。まさみを浄化してほしい。過去に何度もひどいこと言ってきた。義理の母の名前。後で浄化しようか。まさみさん浄化するわ、後で。ね、まさみの涙出てきて羨ましい。私も出たいねんけど。そう、なつき。あ、そっか。女の子じゃなくて、男でもあるかな、つきやったら。前に飼ってた犬がりょう。りょう、ワン。で、続いてが、何これ？タクシー？こんな名前あるかな？男の子の名前やんな、タクシー。あんま聞いたことないかもしんない。今ちょっとさ、見えるねんけど、ほとんど男の名前の気がするねんけど、残りも。こんな偏ることあるかな？タクシー。おかん来た？はっほー。お疲れ様。今お仕事終わって来られる方もお疲れ様です。かいくんも浄化希望、了解。かいくんとまさみ浄化予定だからね、この後。自分の名前本当はりょうだった説ってなんやろう？なんか意味ありげで気になる。りょうた。
りょうた浄化しよう。りょうたは浄化確定ね。私の、なんか、昔、元彼やったんか元彼でなかったのかもわからんけど、とにかくりょうたは浄化確定。で、続いてが、自己中が出ていく。和弘。これも高度成長期仲間かもしれない。和弘さん、和弘くんが出てきた。待って、りょうか浄化してくださいって仲間がいた。りょうたは浄化しようか、とりあえずね。もしね、このライブを見てくださってるりょうたくんとかりょうたくんのご家族の方がいたらね、その方じゃないから安心してね、私らが憎んでるりょうたは。うん。ちょっと待って、りょうた浄化したい方がいっぱいいてウケる。なぜだなぜ悪いりょうたが溢れているこの世の中に。和弘3人もいる。多分、直之とか和弘は高度経済成長期を支えた男性陣の名前かなって思ってる。りょうたを浄化した人がめっちゃ溢れてて面白い。続いてが、ゆきえちゃん。かわいいお名前。ゆきえちゃん。ゆきやったらたくさんおる気がすんねんけど、ゆきえちゃんはいまいち少ない気がするな。ねえ、悪いりょうたがどこかで量産されてるんやろうか。今日男の名前多いよね。続いてが、やばい出た私の本名があさみが出ました。目標が 6箱目にして達成された。私の本名来た、ついに。イエーイ公表してしまうっていうか、まあ私のいろんなサイトに本名が載ってるんで別に公表しても大丈夫かなということで、なんとここで公表しました。私の本名が出ました。ついに6箱目にしてこれを目指していた。で今お母さんも来てるからね、私の母も。私の母パワーかもしれない。そう、私の本名はあさみでした。ね、ちなみにこまりっていうのは、娘の名前をもじって作った名前って感じねんけど、全く関係ないんだよね、自分の名前とか、家族の名前とかに。あ、娘にはちょっと関係あるねんけど。うん。これで終わっちゃうのって言ってる。終わらない。浄化は続くよ。みんな憎い人いるでしょ？浄化はこれからも続くけど、とりあえず第一目標が出ました。やったー。みんなめっちゃ祝ってくれてる。6箱目で出た。嬉しい。ね、ありがとうございます。まあ今日偶然この配信をね、リアルタイムやらアーカイブで見てる方は、本名しちゃったって。まあ普通さ、サイトの、店舗情報まで見に行く方いないと思うんで、本名を把握してる方そんないないと思うんで、こっそり、豆知識、裏知識として覚えておいてください。うん。そっかー。ということで、まだあるんで、もうちょっと見ていくと、うわー、これはめっちゃいそう。田中さんいるでしょ？今この中にも。うん。田中さんが出てきましたね。だって、でもこの世で一番多いのって鈴木さんやっけ、確か。うん。浄化は、ね、元彼とか憎い人の名前出てきたりするんですが、これからも。浄化は続くよ、どこまでもってそうそう歌ってくれてる。アンガールズ、田中揃った？確かに。田中。田中何っていうの？アンガールズ、田中。みんなアンガールズ考えてる。田中浄化？了解。嫌な田中いた？もしかして。ねえ。ちょっとね、このもし配信見てる田中さんはね、コマリンライブ見てる時点で絶対悪い人じゃないって分かってるんで、配信見てくれてる方ではなく、マリコさんの過去になんか嫌なことをした田中さんを指してるんで、ご安心くださいね。アンガールズの田中ってさ、名字、名前ないよね。で、続いてが、みのり。私が、学生時代に仲良かった女の子の名前だ。みのりちゃん。今も可愛い名前だから今も多いんちゃうかな。田中拓司？田中拓司誰？田中拓司。拓司どこ行った？田中拓司ってなんか珍しい名前やけど何かができたらしいで。みのりちゃん。教え子にいた？私が仲良かった子みのりやった。PTA で田中さんに嫌味ばっかり言われたって。ねえ。
田中さん必然的に全国に多いから、嫌な田中さんも多いかもしれないね。いい田中さんもいっぱいいるだろうけど。アンガールズの人が田中拓司なんだ。拓司って名前珍しいのに完成するんや。じゃあ、揃ったからジャンガジャンガしなきゃダメ？続いてが最後でした。最後。今回名字多かったね。最後は宮崎さん。という感じで。あれ、今日名字が多いね。いつも、毎回2個ぐらいしか電気がすんねんけど、名字すごい出たよ。まずこれ、特別。ゆるこまの横に置いとこう。これ私のついに出ましたということで。で、アンガールズ完成しました。ジャンガジャンガしてほしい。どうやって伝えればいいねん、みんなに。この配信で。文字が多かった気がする。そんなことないか？やっぱ多いじゃん。そんなにか？で、とにかく今破壊する予定なのが、まさみ、りょうた、田中？そのあたりだよね。浄化希望出てるの。神回。でもあれが出んかったね。何やっけ？私が間違えたやつ。もう忘れてる。ほら、あれが出たら神回確定って言ってた名前忘れちゃった。ゼントやっけ、ゼント。それ出んかったね。残念ながら。ないんかな、そんな名前そもそも。待ってね。落ち着いて。浄化するのがこの4つ。マリ浄化希望。了解。浄化というのは、コマリコさんが過去に嫌なことされた人とかを食べていくわけなんだけど、この名前の人全部が悪いってわけじゃなくてね、コマリコさんにひどいことをした人を浄化するという意味なので、ご安心くださいね。見てる方ギクってなってるかもしれないけど。善悪。ちょっとツッコミがめっちゃ来てた。ゼントって誰やねん。私の名前も出た。やったー！嬉しいね、自分の名前出てくると。ってことでめっちゃお腹空いてるんで、早速、この回、コマリコさんに嫌なことした回から浄化したいと思います。はい、さようなら。清めたまえ。おいしい。めっちゃ久しぶりに食べたな、コアラのマーチ。気をつけなあかんのが美味しいねんけどな、コアラのマーチ。30分ぐらいすると、湿気湿気になって一気にまずくなるんやん。マックのポテトと一緒。この前配信の後に、コアラのマーチ置きっぱなしにしといて1時間ぐらいに食べに戻ってきたらめっちゃまずくなっとってで湿気湿気になって。それだけ気をつけてもらって。合唱、ナムナム。ということでね、コマリコさんに嫌なことした回は消え去りました。この世からね。で、続いてが、なんかまさみさんにひどい目に遭わされた方もいらっしゃるらしいので、浄化させていただきます。清めたまえー。美味しい。ナムー。これね、嫌なことされたかもしれないけど、忘れてもらって。バチコリ忘れてくださいね。1時間経ったら、もうしけしけになってたで。うまい。水も美味しい。待って。残念なお知らせです。コアラのマーチ名前一覧に前夜は載っておりませんでした。だって、やっぱちょっと珍しい名前なんかな。じゃあそもそも神回は難しかったって感じか。でも、私の本名出たから嬉しくはあるよね。続いてがマリコさんに嫌なことをしたマリさんを浄化させていただきます。いただきます。こいつに嫌なことを忘れてくださいね。コアラのマーチのサイトにね、一覧あるらしい。確か全部で500種類のお名前があるらしいよね。浄化してもらってすっきりした。よかった。ねえ、もう嫌なことは忘れていこうね。もう思い出しても何もいいことないんでね。で、自分にも言い聞かせながら生きてる日々。で、続いてが何やっけな。もうダメ。田中さん
分母が多いんでね、必然的に嫌な方も多かったみたいなんやけど、田中さんの、コモリックさんに嫌なことをした田中さんも浄化させていただきます。清めたまえ。ナムナムーって言ってくれてる。ね、りょうたはもう、ガチで清めるから。私がすんごい嫌いなりょうたもいるし、こもりっこさんにひどいことしたりょうたも結構いたんで、そこら辺の、ダメなりょうたは、今から清めていくんでね、こちら。もう、なんならもうこの場でブシって、ブシって潰したいぐらいやねんけど、まあ、それやとお下品なんでね、このままいただかせていただきますので、ナムー。多分、りょうたくんが多かったんだろうね。私らの生きた時代に。パンパン、生阿弥陀仏って書いてある。確かにバルス。ちょっとね、真っ二つにするか迷ったねんけどな、この辺り、掃除するのめんどいなと思って。ということで、すっきりいただきましたよ。これでね、ちょっとすっきりしてたら嬉しいな、こまりっこさんが。息子の顔の悪口言ってきたまさみひどいね。そういうのももうね、これで浄化されたからざまあ見ろって気持ちでね、もうほっといたらいいよね、今後も。そういう感じで、今後も、なんやろな、浄化したい方が出てきた時はぜひぜひ行ってくださいね。コアラのマーチ、今回目標だった私の本名が出てきたのですが、今後も続いていくと思いますのでね。りょうたはいつもより多く噛んでおります。いつもより多く回っておりますみたいな感じで。そうそう。ねえ。結構見るんがさ、なんやろ、やめとこう。なんか当てはまる人がおったらやばいなって思う。こんなこと言ってくる人嫌だよねって言った時に、当てはまる人がもし配信見とったら気まずいでやめとくわ。なんかいろいろ言いたいことあるねんけど。そういうの気をつけとんねん、一応。りょうた成仏しました。よかった。蹴ってきたの？暴力とか最低だよね。まあ、そんなね、人に暴力する人は地獄に落ちるわよ。そんな感じ。すっきりしてくださったな。よかった。で、これは私、もう配信の直後にすぐ食べるからね、1時間置いて失敗してるから。という感じで、一回ちゃんと作った作品はお見せしたいと思うので、机を戻していきますね。お盆休みマックでバイトしてきたよって。わー、今日ね、初コメくださった方、マックでバイトしてるんや。こもりっこさん、マック大好きだよ。私も含め。じゃあ、マックのメニューとかも詳しいんかな？もうすぐ月見が出るって言ってみんなそわそわしてるねんけどね。お疲れ様です、バイトもね。因果応報、まさにそんな感じ。悪いことする人は、悪い運命を辿っていくと思ってるからね。そう思いながら日々善行を積んでる。ということで、今日作ったものを一回出してみましょう。じゃじゃーん。まあでもさ、生きとってある程度生きとるとわかるよね。なんか悪いことすると自分に返ってくる的なのは、さすがに気づくよね。生きて長くなってくると。そうだと思う。やっぱ世の中はね。こんな感じで今日は、社長も出てくるかな。コマリンキャラクターズと共にいろんなものを作らせていただきました。今日はね。リクエストいただいたものをメインに。まだ星の砂こぼれとるやんけ、これ。まだこぼれてる。名前あった？知り合いの名前出てきた方も教えてくれてありがとうね。ロッテリアすでに月見れてるんや。ロッテリアもそうか、見逃せないよね。あら、愛は私のところに来ると決まってるらしいで。この愛どうなるだろうね。ゲリラじゃん、アウトレットだけゲリラ販売する予定で、他は抽選に行く予定なんで、特にこのまま失敗なく完成したら、抽選販売の方に混じるんじゃないかなっていう感じですね。
確かに社長がキラキラしてるみたいになってる。そう、でも、頑張ってさ、飾り付けしたけど、やっぱただの棒だよね、これ。棍棒こう、社長がこうやって武器にするみたいな。社長が持ってこう、敵を攻撃してるみたいな。なんか武器っぽいよね。バンバン。悲しいけれど、まあなんとかおしゃれな愛になったのではないでしょ。なったのかわからないけど、まっすぐだけど頑張ってみたという感じでした。うわ、抽選販売いつやろう。私今週末ぐらいにはしたい。木曜日に始まって日曜日に終わるぐらいでやりたいと思っている。今週の。YouTube に告知した方がいいんかな。いつもインスタのみでやっとんねんけど。YouTube に告知するとすごい競争率は上がりはするねんけど。どっちがいいかな。そんなに数がないもんで YouTube で告知するほどでもないかなって思っとんねんけどね。また皆さんの意見も参考にさせていただこうかと思っておりますよ。社長、オラオラしてた。ということで、また今日も3時間超えになっちゃったのですが、こんな長い時間お付き合いいただき本当にありがとうございました。はい、可愛くできてるかな。よかった。まあちょっと、この重心をこことここに持たしたみたいなね。一応、毎回斜めバランスを心がけて、まっすぐなアイテムを作っているという感じでした。なんか参考になってたら嬉しいですね。ということで、次回は水曜日のライブなのですが、何のモールド来るやろう。また今日みたいに何も考えずに始まるかもしれんし、一応作ってないモールド結構あるんでね、どれかやるかもしんないですという感じですね。確かに告知をすることによって、まあ、今このライブを聞いてる人は木曜日か日曜日に応募できるんやなって分かってやろうけどね、告知すると分かる人は3倍ぐらいになっちゃうかもしんない。そんな感じかな。どっちがいいんやろね、とっても可愛いですって。ありがとう。参考になってた。嬉しい。ということで、ありがとうございました。次回水曜日の12時から来れる方はまたぜひお待ちしてます。ゴミが気になりだしちゃった。ということで、この後もお天気いろんな大雨とかもあるらしいんで気をつけて過ごしましょうね。大丈夫かな？なんやろ、盛り上がってる方がいて、チャット切れても大丈夫かなって心配やねんけどね。一緒にお話しして楽しんでくれて嬉しい。ありがとうございます。ということで、また見てね。